いや。あ、部屋建ててまーす。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。あ、いや、白になっちゃった。待て。あ、ハツさんオレンジで、ワイナイナイ。あ、いいですよ。僕オレンジなくて全然。買います、買います。そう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 。なんかオレンジっぽい色で、じゃあし、あ、なんかこの、じゃあ一旦これ避難し、あ、このなんか元の、あ、できれば普通の色の方がいいんじゃないかな、そうそうだ、そうですね、うん、元にないやつの方が、何がいいかな、元にない色、カッコ元って書いてないやつ、コーラル言います、コーラルいないか、ないです、じゃあコーラルで、行きます、はい、よし、よし、じゃあ宮下さんの方お願いします。はい、はい、はい、よいしょ、 OK。じゃあディスコードソフト上から順に名前と普段の活動をお願いします。はい、あ、私が始めた。はい、お久しぶりの乗船嬉しいです、ありがとうございます。魔法少女826って書いてバズルと読みます。去年ぶりとかなので本当にお久しぶりなので今日は参加できて嬉しいです。よろしくお願いします。頑張ります。お願いします。普段は魔法少女になりたいというバンドのボーカルをしておりますので今日はね、バンドマンらしくワイワイ盛り上げれたらなと思います。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、今日はコーラルじゃない、間違えた、マルチさせていただきます。、セルヒと申します。普段 YouTube で、最近だとドレッドハンガー結構やってます。よかったら誘ってください。4月1日にあのウマンガスやったんですけど、なんか今日普通にこのスキンだとすごい物足りなさを感じてちょっと補正されてるのかなと思います。はい、またあのスキンでやりたいのでよろしくお願いします。うん、バグだけちょっとやめてください。お願いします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 。はい、皆さんこんばんは、たくやと申します。 YouTube で配信してます。本日は黒い色を使わさせていただきます。僕もちょっと、まあ、つい先ほど、16時から19時までドレハンやってました。何かあの枠が空いてるよという場所がありましたらお誘いいただけるととても嬉しいです。紙マップのミラー HQ、 あのとても楽しみにしております。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、ハツと申します。普段は、イケメンキャラクターが活躍する作品とか男性声優さんのいいところを褒める動画を上げてます。ミラー HQ は今日初めて遊ぶのでちょっと全然わかんないんですけど、なんかすごい紙マップらしいので楽しんでいこうと思います。はい、あと今日は僕の母の誕生日なのでよかったらお呼び上げてください。よろしくお願いします。おめでとうございます。はい、こんにちは。なんとなく言ったのが実現することってあるんですねってことでね、今日はなんかミラー HQ っぽいんでちょっと頑張っていこうと思います。ここのマップしか僕やったことないんで、皆さんよりは熟練、熟練度が、はい、熟練度がだと、熟練度が高いと思ってるんで、キャリーできるように頑張ります。お願いします。お願いします。お願いします。はい、バブルケーキです。普段 YouTube の方でいろんなゲームの動画を投稿してます。で、先端さんのとこにあの1月9日に初めて参加させてもらった時が登録者200人くらいだったんですけど、今あのこの間1000人超えることができて、おめでとうございます。モチベーション高まってるので、あの年内100万人目指して頑張りたいと思います。よろしくお願いします。達成できなかったらやめろ。頑張ります。大学卒業しろ。、はい、頑張ります。私で大丈夫ですかね。 OK、ゾニキです。あーゆれに魔女をかぶるよ。はい、ゾニキです。ということで今日も原曲いきたいと思います。普段は将棋とかマスとかポーカーとかやってます。よろしくお願いします。
です。うちの曲で自己紹介ありがとうございます。おすごい、すごいことすぎる。そういうことだったんか。そういうこと。手のひら返したわ。ハイルは、海外旅行が大好きの女王様 TVTuber のアリスガワイオリです。普段はマイクラなどの配信を英語で話しながら行っております。先端戦はこれで4度目の乗船で、このなんだっけミラー HQ のマップは初めてなので、ちょっとまずタスクができるのかドアが開けることができるのかがとても心配ですが、頑張りたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。ミラー HQ ドアないので大丈夫です。あ、やった、うん、やった。あの乗船の部分だけだよね。じゃあだけだけど、うん、ドア開けるやつはないので大丈夫です、うん、大丈夫です。優しいマップですね。優しいです、うん、ありがたいな。ありがたい。ミーマップがめっちゃ喜んでる。じゃあ我々でいいかね。独身の道は波動の道ぞ。独身貴族レンナじゃ。久しぶりのアマースで、しかもわらもミラなんじゃっけ、ミラなんちゃら、ミラなんちゃら今回が初めてなので、まあ足を引っ張ってやろうと思っている。よろしく頼む。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい、マスミセンの、すいませんのマスミセンのです。普段最近ずっとドレハンをやっていましたが、アマースに帰ってくることができました。これもセンターさんのおかげです。ありがとうございます。よろしくお願いします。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 はい、3度の飯よりうどん好き先端教授です。普段は、スプラトゥーンの実況とか龍の家のゲームとか、エペクスの解説とかします。よろしくお願いします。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 それぞれ配信2分ぐらい配信ください。はい、行ってきます。はい、はい、さん。Hi everyone, thank you for watching my stream. Today I will stream to play Among Us. be careful. Today, I'll be talking in a Japanese only. Because we are Japanese people, and we only speak in Japanese. So, maybe you are not sure we are talking. Sorry about that. After some days, I will upload of this match video, so please looking forward to it, okay? こんばんは。ごめんね、今日は日本語で話します。ごめんなさい。で、今他の動画も頑張って英語翻訳してます。お待ちください。No problem, just thank you. Now I'm playing. Now I'm making Among Us video to translate to English. Oh yeah. Oh my god. Today's map is Mirror's HQ. やばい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 
しまよった。3人とかにしときます。3人だったらできます。3人がいいですかね。3人と、あったらしくないですか。いいで、なんか、うん、多分なんか有利なの言えないと未来地球は結構すぐ盤面詰まっちゃう気がしますね。そうなんですか。確かに、うん、一応マットメイト、そうマットとかで一人シェリフを一人で入れてます今のところ、うんうん、割とどうしましょうかね。まあ普通に通常た通常のやつでやってみてでいいかもしれないですね。ちょっと調整しますか。そうですね。タスク、タスクをちょっと増やしてもらえると。オッケーです。タスクとあとミラー HQ、 ミラー HQ、 特別なタスクあったっけ。ミラって、あと宝石を合わせたり、そうですね、あとなんか、うん、上路でジャーってしたり、上路を探したりもありますね。自動販売機でなんかお買い物したり、ああそうですね。なんとなく感覚だけでみんなわかりますかね、うん、多分。まあうん大丈夫だと思います。感覚できているので大丈夫じゃん。あ、じゃあ大丈夫だ。さすが。よかった。配信者だから大丈夫。感覚ドリーマーっちゃからね。完全感覚ドリーマー。ドリーマーってこと？ドリーマー。うん。うん、ショート、マットメイト、ショートタスク1、ロングタスク2でお願いします。わかりました。あとは。通常タスクなしってことですね。あと、マット、メイト、うん、役職、シェリフ。おー、固定オン、固定オンで。固定オンで。で、シェリフで、シェリフの数2にしてください。オッケーでーす。シェルフにといいかな。はい、うん、一応まとめのシェルフは誰に当たっても自爆、いつでも自爆ができるでしたよね。はい、うん、あとカメラと心電図を、えないか、両方ドアログとアドミンだったかな。ドアログ、うん、ドアログ、あドアログじゃす30でお願いします。OK でーす。はーい。はい。で、アドミン10秒。はい。はい、OK でーす。で、あと、はい、メットスペインのスキャンを同時使用を稼働にしてます。はい。はい。はい。とはいいかな。はい。はい。ああ。何行きましょうか。森。はい。森。よし。大丈夫であればこのままスタートします。はい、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 行きましょう。はい、はい、じゃあよろしくお願いします。お願いします。お願いします。おファーストマッチスレッツゴーシー。Oh my god, I'm imposter。ナイスーン。ナイスーン。今日やばいかもしれない。ナイス。さっきしたんですけど、すいません、本当に。あ、なんか重たい？いや、重たくはないですけど、すぐなんかサーバーエラー、さっきもなんですけど、なんでだろう。なんかさ、途中までは良かったんですけど、なんか途中からなんかセルフィーさんがハテナになったりしたから、僕入り直してました。あー、そうだ。バグちゃって。もう一回や。部屋立て直してまーす。頭してます。はーい。さっきの広場の横にある亀のやつはなんか60秒後に戻ってくる。そうですね。そう。試験管が同じやつ。紙マップじゃな。紙、うん、マップですよ。数秒でわかった。すごい。まだ何も始まってないのにも関わらず。さすが感覚で生きてるだけのことありますね。完全感覚。完全感覚。貴族。貴族。貴族。ごまかすのように。ごまかすように。完全感覚貴族。さっきこの仮面でクソほど並んでた時めちゃめちゃ気持ち悪かったっす。その仮面にした方がいいのかな。仮面ってどこにあります？真ん中ら辺にあります。真ん中ら辺かな？ハット？うん、ハトです。ハトとの真ん中ぐらい。よく見ると確かに何か被ってる。これ。え？あ、あったあった。
あ、ありましたよ。真ん中？僕は下から3番、4番目ぐらいありましたよ。あれ下から4番目。やばい。あ、他の解禁してる場合はあるかも。あ、ですね、そっかそっか。できたできた。パンくんさんだけパンくんさんだけ違う。うわー、同調圧力だ。あー、同調圧力。やばい、やばい。これが集団心理か。マットメイトのタスク、ロング2で、ショート1ですね。あ、ロング1、すみません。ありがとうございます。はい、これかロング2のショート1ですね。はい。いやありがとうございます。1、2、1って。わ、全員洗脳された。もう洗脳されたの就活で。いいじゃん。はい。他大丈夫でしょうか。はい、大丈夫です。はい、行っちゃいまーす。お願いします。お願いします。オッケー、リスタート、リスタート。 Oh, I'm cruel and Oh, normal cruel, I see。 なにこれ、なに、これは長いタスクなの？すごい。なんだこれ。気持ち悪い。怖い。怖い。怖い。これやばいな、これ。なんかディスゲームが始まったみたいな感じ。誰が脱落するんだろう。誰が死んでしまうんだろう。誰か死んでしまうんだろうか。ハロウィンでもないのに全員死んでるみたいだ。これなんだっけ、スタブだ。スタブ、スタブ、スタブのあれ、なんですか、ほら、あ、みんなこれ同じところに出るの。へえ、初めてだからマジでわかんねえ。なんで、よし、オッケー。何、何を取るのこれ、何、何、え、え、え、パック、あ、これでこういうこと。あ、やった、できた。あ、 This map is firstly so、 え、バジルさんが、バジルさん、やったはい、どこだっけ、はい、アド、上側の、アドミンの部屋の左側のオフィスってところ、オフィスか、はい、オフィスのところの、上の方でお亡くなりになってました。コミサボを直しに行こうとして、タクヤ と、バジルさんで一緒に多分上に行っていたんですけど、バジルさんが左側に行き、タクヤが右のアドミンに行ってタスクをこなして戻ってって、うん、直そうとしたら、バジルさんのお肉が上の方に転がってたって感じです。はい、多分、初さんとセルフィーさんと先端さんと先のさんが多分難しいかなと思います。あ、弁当全部つながってるんですけど本当に大丈夫ですか。はい、バルコニーの弁当をずっと僕監視してて、うん、横左側に初さんとセルフィーさんがいて、バルコニーが、うん、弁当が開閉されてないんで、うん、大丈夫かなと思います。なってます。なるほど、もう一回お願いしていいですか。初セルフィー先端線路ですね。初セルフィー先端線路、はい、はい、どうなんじゃろう。まだまた林位置になるので、はい、最終位置、オフィスとアドミンの間の通路にいて、カフェテリアから向かう途中で、カフェテリアにはゾニキさんを置いてきたっていう感覚、うん、ですね。はい、うん、だから、はい、まあ、ボットはつながっているけれども、アドミンで誰が、タクヤ殿がいるんだよね。ああ、そうですね。いや、ただ、分かれているので、分かれている間に切られていると思うんで、正直分かんないです。なるほど、まあ、こんな感じじゃわ、うん。バブルケーキ、最初、バルコニーで、あの、チュンチュンタスク、あの、なんだっけ、うん、あの、左側の方でやった後に、で、あの、Y 字型から次、あの、ロッカーの方に向かおうとしている途中で、ボタンが鳴りました。なんで、怪しい位置です、多分。はい。うん。うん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 、はい、ゾーニキは、バルコニーに隕石タスクやった後、カフェテリアのボタン下連打していて、先端3人の
さん、リンネさん、千野さん、初さんとかを見てます。今日はちょっとタス初の人もいるんで、タスク詳細は言わずに行きましょう。はい、はい、OK です。いおりさんって場所だけ、あ、カフェテリアにずっといました。本当に、はい、見てます、見てます。あ、見てる、了解です。マジタスクわかんなすぎるんだけど、どうすればいいんですか。え、何をするのこれ、どこ行けばいいの。え、な、どこ行けばいいの。ねえねえ、あ、これなんだ。あー、え、なんかできない、これ。ねえ、わからない。タスクがわからん、電気の場所もわからん、他何もわからないんだけど、どうすればいいの。あれ、うわ、あ、はい、はあ、どうぞどうぞどうぞ。バブルケーキさんじゃないかな。あ、違います。あ、違いますか。ね、サバー、はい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 、なんか死体が、見つけ、我々も見つけていて、ミーティング、待てな、カフェテリアの方から向かってきたんじゃけど、アドミンに向かう通路の分かれている Y の字の通路のところで、セルフィードの死体が転がっているのを発見した。はい、白を出せるのを、転がっているのを、あ、ごめんなさい、転がっているのを発見したですか、リンネ様は。あ、線はリンネ様がバリバリ切ってるのを目撃しました、現行犯です。おう、あ、なるほど。あ、でそういう発言になるのなら、まあ、線のちゃんが切ってるのを焦ってわらわになすってるのかなっていう感覚にはなるかな、うん、ちなみに土に切るのには白を出せる、うん、OK です。うん、まあローラーで大丈夫、うん、ローラでいいと思います。はい、うーん、あ、ショッテキル、うん、が、まあ、リンネさんもキルの容疑は確かにさんがあったから、ショテの容疑はある。うん、うん、まあ、エンノさんは弾けてはいたけど、まあ、ローラーで一落ちるなら、うん、ね、そうですね。生命線はリンネさん確定で、今切ってるのを現行犯で目撃しているので、うんうん、リンネさんも落としていただければ、目撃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 、もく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 、アラーム線はちょっと見えてないのよね。だから千野ちゃんが切ったかどうかっていうのはちょっと見えてなくてわからないんだけど、うん、まあその発言ならばってことで、マロラで構わないのかな。承知です。パン君さん目線どう見えてますか。ちなみに見えてない。僕目線は何も見えてないですね。オッケーです。あ、とりあえず釣り入れて、はい、やったらあると思うので、いやローラーてか、もちろんローラーしたいですけど、いやてか、リンネさん、千野さんとバブルケーキさん一緒に降りてみたんですけど、千野さんともう一人配置して、はい、あとだから切れないと思うんで、いやていうか、うん、方法難しい、まあ、ローラーしてもらえれば間違いないのでよろしく頼むわ。わからん、なんかもうタスクでいっぱいいっぱいすぎてよくわかんないんだけど、どうすればいいのこれ。ここ？たった。あ、ねえ、はい。入んなかった。はい、ありがとうございます。入んなかった。入んなかったですね。僕Y字で千野さんとバブルケーキさんとすれ違っての発見だったんで。はい。千野さんがやってる場合はバブルケーキさんに目撃されるながらやるんで、バブルケーキさんもそのまま人外になるのかなと思います。いや、というよりかバブルケーキの前を千野さんが走ってて。うん、通報が入って、その見えてはないんですけど、千野さんは普通にまあ切れないと思うんですけど、なんでローラー、あ、違う、なんでもないです。それ言ってくださいよ、それを。あ、そうです、そうです、僕が言ってないのになんでみんなが思うかわかんないっていう今の発言ちょっとおかしかったですね。はい、気を取り直していきましょう。いやバブルケーキさんの主張が聞きたい、私は聞きたい。あ、僕はだからあの僕千野さんの後ろ走ってて、うん、リンネ様はそもそも見えてなくて、うん、で千野さん切ってはないと思うんですよ。まあ、切ってたら切るモーションとかが見えるはずだけど、周回のだから
うん、バブルケーキさんしては見えなかったから瀬野さん切ってるように見えないってことですかね、うんうん、そうですね。だからあれとしたら瀬野さんがマットメイトで塗ってるというか適当に死体があったのを、うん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 、あると思います全然、リンデさんがちょうど発見して、うん、あはいどうぞ、あごめんなさい、バブルケーキさん目線リンデさんは見えないところにいて、線は、ギリギリ視界にリンデ様が、切ってるモーションが見えてたっていう感じだったので、バブル形式さんは見えてないで、その質問も全然合ってると思うので、普通にローラーで大丈夫です。うん。はい。あちなみに、バブルの後ろをハツが走ってたので、バブルの発言は一応僕目線だと信用できます。はい。信用できるんですか？まあ、その、位置情報的には信用ができるかなっていう感じ。信用できるんですか？でも、そうよ、ね。じゃあ、いいんですか？だって昨日ね、言えば、良かった話を今日になってようやく出しました。そうなの？いや違いますよ。あそうだそうだそうだ。これはそう。ちょっとね遅かっただけでね。まあ確かにそれはそうですね。あ僕リンネ様に入れてますよ投票。あそこは任せます。僕はスキップに入れます。まあね、あマジか。おおこの入るんだ。アグレッシブ。アグレッシブ。バブルのために一生懸命いきます。アグレッシブ決めお願いします。いやこれ何票入ってんの俺。かわいいな。あなんで3票入っ。わからん。私何すればいいのかわかんない。キルのしてる近くにはいるんだけど絶対自分が関わってこない場合どうすればいいんですかねこれ。マジで。8 1 7 4 6 OK。奥からやってこうぜ。バルコニー。何これ。あ！やばい反射神経がねやばすぎて。オッケー。もうね緊急タスクなんて知らねえ。私はタスクをこなす。あ、はい、あなるほど。一番右上、グリーンハウスか、グリーンハウスで死体発見です。はい、アドミン見て、千野ちゃんがグリーンハウス方面行ってて、他に誰もいなかった気がしてたんですよ。なのに2位ついてたんで、上行ったら死体発見です。お。ただね、アドミン情報もグリーンハウス2とアドミン1しか覚えてないので、はいはいはい。うん、なんか、弁当飛べる人とか探ってほしい。私からも情報なんもない。うん、それしか。先端さんとパン君2人は無理なんじゃないですか？今一緒に動いてたように。下の方行きましたよね。はい、最後の瞬間わかんないんで、多分お互い、まあ、弁当で行ったぐらいは一応。ああ、なるほど。ギリ。あ、了解です、了解です。はい。うんうん、センターさん難しいかな。あ、わかんないですね。うん、弁当は全部つながってるんで。うん。最終バブルケーキ。最終値。うん。お願いします。バブルケーキランチパッドが最終です。でその前にそっち側に行くのを誰かとね Y 字を一緒に歩いてたんですけど誰ですかね。拓也さんとかじゃなかったでしたっけ。Y 字を一緒にですか。左下に行ってないですかね。すれ違ったとは思ってます、誰かと。そこまでは覚えてないです。僕は、なんていうんだっけ、リアクター側っていうんですかね。リアクター側から、ハツさんとすれ違って、そこの Y 字の方、ロッカーを通って、Y 字を通ってるときに、先端さん、パン君の2人とすれ違ってるんですけど、はい、その前に誰かとすれ違ったかなぐらいです。正直、あまり死人が覚えてなくて、それで出さなかった。最終値知りたいです、皆さん。うん、初リアクターでタスクやってました。はい。リアクタータスク。アリス川、バルコニーです。あ、なるほど。アリス川さんがバルコニー。はい。はい、最終はな持ってないかな。一応、初リアクターで。あ、どうぞ。医務室で、メッドベイのタスク、スキャンタスクやってるときにバルコニーの左側の扉が自動開閉したんで、弁当から出てきたんだったらそこ反応するのかなと思いながら。誰が最終値、まあでもバルコニーって出てきたんで問題ないのかなと思います。おい、はい、あんのかな一番可能性。
わかんない、私疑われてるかもしれない。だってわかんない、こっちしてなかったよね、こっちだった私、これどこ、マジでわからない。拓也さんを見たよ。ハロー拓也、はーい、黄色の人見たよ、はーい、はーい、I'm Arisugawa Iori, I'm Japanese VTuber, but I can speak in English and Japanese. なに？マジ？なに？これいいの？あとはこの奥行けばおしまいだ。で、どこにボタンがあるのか知らない。ボタンってどこにあるの？ボタンってどこにあるのね？ボタンってどこにあるのねえねえ、Where's the button? Report button? Where? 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 Where the button? Where? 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 マジでどこ？これは何？おお、ナイスボタン。神棒。神棒。いおりさんの最終バルコニーっていうのはカフェテリアからバルコニーに入ったって感じですかね。そうです、カフェテリアからバルコニー入って、バルコニーの多分もう出たかカフェテリア入ってるかも、そこら辺のところら辺で終わったはずです。なのでそこから出てる人は見なかったし、自分疑われるなっていうのはちょっと今、後で思ったんですけど、はい。あ、でも逆にパン君がドアを開いているのを見ているっていう話が出てたと思うので、はい、まあ言っていることは本当なんだろうなというふうには思ってます。ドリキさんがアドミン見て何秒後ぐらいに発見ですか？アドミン見て、で、正直グリーンハウスに行ってレポート光ったんですけど、ちょっと下位置が植物とか右側の方にあって、なんかなんていうんですか、あ、まあ、なので7秒ぐらいかかったと思います。じゃあそこから逃げる、グリーンハウスの2に含まれながら逃げるかの時間は全然あったってことですね。あります、探しました、犯人いなかったです。で、死体位置がよく分かんなかったんで、ちょっと探した時間もあって7秒ぐらい。ああ、なるほど、はい、了解です。最終で確認取れてなかったらもうみんな白弾きできないって感じですよね、ってことは。最終で確認できてても白取れないんじゃないですか、7秒あるんだったら。ベントから出てきて最終死に、そうです。逆に7秒前に見られてたら大丈夫ってことじゃないですか。7秒前のアドミンでどこら辺、なんかのいやマジでね、クリアスに詰まる場所とか、いやごめんなさい、マジで何も覚えてない。左下にすいません、何にも覚えてない。でも映らない場所多いですもんね、このマップ、今のターンの考察ちょっと落としてもいいですか。ちょっと予想としては微妙かもしれないんですけど、はい、リアクターが鳴った時にセンタンさんとパン君さんとゾニキさんとハツがリアクターにいて、そのリアクターにこんだけ人がいてリアクターを押してるのがちょっとあれなんで、ここの4人はなんかリアクターの近くにいなかった人がもしかしたらインポスターなのかなってちょっと思いました。あ、なるほど。あと、相方が鳴らせるかもしれないですけどね。あ、まあ、そうですね。そうですね。一応、アドミン壊れてます。アドミン壊れてます。すいません。壊しました。はい。了解です。OK。わかんない。リアクターの場所ってどこ？ねえ、リアクターの場所ってどこなの？やばい、もうマップ。だよ、もう初めてのマップだから、マジでわからなすぎて。いやだってさっき聞いたんだもん、ここ。なんかオレンジだよね、ハツさん誰かが入った？どこ？リアク…何ここ？どこ行けばいいのね？照明ってどこ？照明ってどこですか？
ジでわかんないんだけど。え、マジ？え？ん？ど？ん？あ、ね、千野さんの死体が、再伝版前、拓也さん、拓也さん、拓也さんの死体もありましたが、これ別レポートですよね。ハツがレポートしてるので、オフィスで死体発見です。ただ停電中というか、停電ギリ見えてないって感じです、死体が。あ、はい。最後に上がってった人誰ですか？あ、ゾニッキです。パン君が Y 字のところでわたわたして停電中、はい、それで配電盤につきまして先端さんとタクヤさんとゾニッキで直してて、ここに死体が転がってたんで、ということかな。直した途端に転がってた。タクヤさんと一緒に最初停電直してて勝ち合って、多分後からゾニッキさんが来たって感じです。そうですね、うん、2人行って1人行って最後もう1人上がっていきましたね。それでどうなって、これ、ハツさんがオフィスで死体発見ですか？これそうです。オフィスで、まあ、リンネさんで起きてるんで、シェリフかマットシェリフだと思いますよ、一人は。うん、そうですね。うん。マットシェリフでしょ。ハツさんってリアクターにいませんでした？直前まで。リアクターでタスクやって、走ってきて、オフィスですよ、普通に。普通に行けてます、走って。ああ、そんな時間か。だから1分ぐらいあって、たかもしれない。いるんですか。僕は Y 字の真ん中でずっと立ってます。ずっと行ったと思う。アドミン。アブルケーキさんっぽいかな。アブルケーキラボで浮いてオフィスいるんですけど、ハツさんと一緒に行った後。頑張れアリス、Thank you。え、いました？え、僕一緒に除染室でハツさんしかいないなと思って上上がって、いやその後レポ。え、停電中だったからわからないです。いや一緒にいたときはいましたよ。いや、わかんない。ちなみに、ハツはテレビです。リアクター。入れちゃった。照明がここでしょ。リアクターもここでしょ。あーええ、シリフ？シリフ乗っていないよね。これわかんないな。悪い。どういうこと？シリフが面白い。なんだ？終わった。おーい。ナイス。マットシリフ。はい。誤爆だ。いや、もう。いや、パン君がど真ん中だってて停電になっちゃったから、もうやばいと思って。怪しまれるって死ぬしかなかったもん。あ、なるほど。もう絶対停電直せないから。最初、小見様もやばかったんですけどね、僕。結構。タスク異次元飛ばされるんで気をつけてください。私とユリさん飛んでましたから。もうマップの一番左端まで飛ばされるんですけど、右にずっと進んだら戻れるんで頑張れば。ボタンで一応リセットされます。グリーンハウスの上、そうです。触ったら、なんか。ドワンって飛ばされます、左に。飛ばされました。だから、まあなんか、順番待ちするのがいいですかね。それで後ろ書くのは、あれだな。そう、一歩さん人は、タスクのフリーするときは、ちょっと左にバーンって。どうでしょう、このマップは。どうでしょう。継続されるのか。弁当面白かったですよ。面白い、うん、面白いですね。ゾニキさんがグリーンハウスいないって言った時、僕左に隠れててギリギリ見えてなかったっぽい。あ、そうなんだ。何度見えなかった。今のところまだゴミではないですか？大丈夫ですか？うん、ぽい。え、ちょっと確認いいですか？なんだっけ、リアクターとかの場所自体がまだよく分かってなくて、なんかそう、他のところにいた人がどうたらって話をなんかされてたじゃないですか。場所が分かんないのでどこ行けばいいかも分かんなくって、うん、マップ今もらったマップ見てるんですけど、この赤丸ついてるところ、丸で囲んでるところですね。赤い丸ですね。あー、オッケーです。なんかちっちゃい赤い丸が多分コミュニケーションの中とオフィスの中、リアクターに2つと、あとなんかロッカー除染室の下のところの通路、はい、茶色の通路のところに1個あります。あ、うん、ここがなんか基本的にサボタージュかなと思います。
わかりました、はい、なんかそこら辺に向かうようにします、うん、はい、はい、はい、であとこの見てもらえばわかるんですけど、この赤い点点点がついてるのが全部弁当になってて、はい、もう弁当が全部つながってるんですね、このアップ。なので、あの最終位置が浮き位置になってしまうと弁当使えるよねになってしまうんですよね。あ、うん、高速移動だ、高速移動だ。あ、ありがとう。バジルさんが貼ってくれたやつが一番見やすいかもしれないですね、うん、はい、あのサボはこれが見やすいかまで、うん、あ、本当じゃ、ありがとうございます、送ってきました、うん、こちら見て頑張っていきます。はい、はい、ありがとうございます、すいません初心者のもので申し訳ない。あ、いえいえ、いや全然。タスクとかも大丈夫そうでした？今のところは多分了解です。はい、じゃあ行きますか。行けるかな。はい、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 お願いします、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 お願いします。よし、行きましょう。 See Oh my god, I'm imposter おぷらんくん。あお、タンタン、タカテカタンタン。これやっとこう。なんかもうみんなやってるし。ナイボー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 。よいしょ。ウィー。はい、ウィー。ウィー。他に大丈夫そうですか？あとは、うん、大丈夫そうです。まあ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 、おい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 、保管庫行こうぜ。いっぱい人いるな。どれ？どれ？これは？メルトダウンだからこっち？どこ？どこ？メルトダウンだ、行け、アリス川、行け。マジ？おい、おい。あ、バジルさん初手上にいましたね。一緒にオフィスで助け合って、温室、うん、グリーンハウスで助け合ってって感じです。はい。うんうん。リアクターは行ったのって誰ですか？タクヤ、センタンさん、バブルケーキさん、あとハツさんも来てたかな。はい、そうですね、合ってると思います。はい、できる、難しいと思います。ハツ、うん、はい、さんがちょっとよくわかんないんですけど、タクヤさんとセルフィーさんは、あ、セルフィーさんじゃない、センタンさんはバブルケーキ目線弾けます。はい、同じことが言えます。はい、はい、セルフィーさんはリアクター前じゃないとキルができないと思います。イオリさんも、うん、あ、セルフィーさんね、ずっとカフェに行ったと思う。ゾニキさんは絶対に白出せて、うんうん、はい、ゾニキさんってセンちゃんに白出せます？僕は出せないんですよ、ちょっと若干見えなかった部分があったから。センノちゃんって最初左下にいましたっけ？そうです、あのバルコニー、バルコニー左下にしばらく行って、であとカフェですよね。ずっとカフェでボタン待機です。ああ、大丈夫です。前半確認してるんで、後半確認し、セルフィーさんが確認してれば大丈夫。ああ、なら僕、はい、そうですね、ここ3人がだからできない。ここ3人も相互に白取り合えます。うん、はい、でイオリさんはリアクター5じゃないとキルができないです。リアクター、はいはいはい、うんうん、リアクター終わって、じゃあもう3秒ぐらい、2秒ぐらいってことですか？はい、リアクター中かリアクター、リアクター後半かリアクター、うん、そうですね、リアクター後半の
終わりの頃になかなか終わんないんで誰も行ってないんじゃないかと思ってとことことそっちに向かって、うん、女性室の前で最終だったんですけど、そこの扉前で誰かと会いましたよね。ちょっと誰かが分かんなかったんですけど。あ、それ僕です。配線やってて誰かが入ってきたって感じでした。え、うん、え、配線ありますよね、女性室の左側に。あ、あります、はい、あります、はい、あります。左下の配線。あ、なるほど。リンネ言ってなかったので、リンネグリーンハウスで終わっていて、リアクター鳴った時にリアクターに向かうつもりがちょっとわからなくてグリーンハウス行って、その時に確かすれ違ったよな、パン君たちの。はい、アドミンから出てくる僕とすれ違って下に向かっていったって感じです、僕は。はい、結果リンネさんが怪しいってことですか。そう、怪しいけど弁当が使えるか使えないかみたいな感じですよね。うん、マジわかんねん、マジわかんねん、わかんねん。ん、これじゃない、これか。どこ？メルトダウン！メルト、メルト、メルトダウンに行こうよ。待って。これ使ってみよう。うわ、いっぱいいる。今ね、はい、リアクターでキルが起こってて、はいはい、初タクヤがあの覚えゲーやって、覚えゲーじゃない、あのなんかテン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 っていうなんか ロングタスクやってますよね。はい、やってない、やってないです。あれバブルケーキやってます。あ、やってバブルケーキです。うん。一つだけ言ってください。あ、オーケーです。リアクターの下のタスクのところで、はい、ね、ハツさんとバブルケーキさんがいて。うん、それでリンネさんも一緒に助けやってたんですよ。うんうんうん、でリンネさんを切って何者かが弁当の中入ってきました。ただ何者かが分かんなかった。ハツさん、タクユヤさん、バブルケーキさんの中の誰かではないですか。その二人は弾ける。あ、タクヤが弾いてほしい理由としては、リアクターの右の部屋の上側のタスクを先端さんとセルフィーさんが多分やってたと思うんですけど、そこにタクヤも今一緒にいる状態です。2人がいるのを見えています、僕は。じゃあ弁当に入った人ではないっていうことですね。セルフィーさんとセルフィーさん、リアクター左下の弁当で合ってますか。あ、合ってます、合ってます。あ、待って、そこからラボに飛んだら見えるから。あ、いやでも、一緒にリアクターのところに行ったのは本当で、リアクターのところにハツさん、バブルケーキさん、リンネさんを残し、右側の方に行ってます、昨夜は。うん。うん。で、最終的にそこの、先端さん、セルビーさんがタスクを終えて見てくれてたら、昨夜の死人取れるかなと思ったんですけど、見えてないですよね、きっと。見えてないです。うん。見てないです。はい。先端さんしか見えてないです、重なってた。うん。うん、一応、その容疑者にはあると思う。セルビーさんと先端さんが、その、宝石のタスクやってる下で別の宝石のタスクをやってました。あ、それはもう一人いたの見えてるんで、はい、大丈夫です。そこは大丈夫。はい。で、弁当使えるのは多分パン君さん、いろいさんの二択かなって思う。うん。僕はリアクターになったタイミングでカフェテリア側に抜けてって、カフェテリアのタスクをやってましたね。私はオフィスにいて、オフィスのタスクやってて、またリアクターの方なってても遠いからみんな行ってるかなと思って行きませんでした、今回は。うんうん、でも誰も見てないので黒いかなって思われても。あ、やべ、何も入れてなかった今。リンネさんがね、キルされるかな。うん。うん。マジでもうインポスターむずい。セーフや。疑われたけどセーフ。え、弁当ってどこにあんの？
わ、拓也さん。ほい。そうなんだ。ロペが早い。やい。戦闘先端さんが原子炉を直しました。リアクター直しました。はい。はい。はい。拓也さんの目撃情報は。見てない。拓也さん、最初アドミンの部屋に行った気がします。ね、はい。アドミン、うん、あ、拓也周辺にいました、ね。リアクター鳴った時にオフィスの一番上にいたと思います。あ、そうですね、あ、いました、ね、そうだから上組の一番最後尾ですね。僕はオフィスのところで拓也さんとゾニキさんを置いて、うん、最後カフェテリアに向かってる時に先端さんとすれ違ったっていうだけです。はい、はい、ゾニキはリアクター鳴ってねハツさんと結構近い形で出てて、はい、そうですね、かなり私の自身ハツさんのキル否定できて、ハツさんも私のキル否定できます。微妙ですね。微妙ですか、まあ、微妙ですね、で僕の前にセンターさんがいましたね。途中であの扉のところで別れちゃったんですけど、はい、セルフィーからゾニキさんに白出せますよ。僕コミュニケーションに使ってて左に行ってて、最後尾がパン君の経路次第だけど、ね、パン君が多分ケツにいる状態で、はい、引き返してカフェで行ってる時にバブルケーキとすれ違ってるから、どちらかが最後尾に位置になるかなと思ってます。バブルケーキさんってどっちから来ました？僕左にカフェデリア側から YG アドミンロッカールームっていうルートで行ったんですけど、僕すれ違ってないんですよね。Y 字からそのままカフェテリアに行ってセルフィーさん最後見てますボタン前で、うん、僕もすれ違ってます。バブルケーキさん、あ、センターさんに一つ聞きたいんですけど、はい、リアクター直すときにイオリさんっていました？いた気が、はい、いたか、イオリさんってどこですか？私多分下の方に最後の方にリアクターとことこと入ってきたんですけど、そうです、見えた気が。どこだ？ちょっと一回 ボタンで入れたいです。はい。リアクターの方行きます。お願いします。ボタンないで。はい。はい。押してます。ランチパッド行きます。ムービー、ねえムービー、ねえどうすればいいの？もうこっち行こうぜ。どこ？どこじゃない、自分が3層やったんだ今。どこ？どこ？これ、これ？やばい、やばい、やばい、やばい。無理だ、無理だ、どうすればいいの？ねえ。行こう、わかんない。いや、これは見なかった。カフェスタイでパン君が近く立ってました。あ、これを見てます。棒立ちしてるパン君は見てます。ボタンの横で、はい、まとめかなってちょっと思ってます。ああ違いますよ。あ、違います、はい。僕はカフェテリアで、カフェテリアでハツさんと一緒にずっと待ってて、ハツさんが目の前で自爆したんで何してんのかなと思ってずっと見てました。ワン君がマットメイトの場合でリアクターの容疑でイオリさんぐらいしかなくなりますよ。その場合はもう、切ってベッドに入ってるっていう主張だから。うん、うん、確かに。セルフィーさんとヨリさんは、あ、僕グリーンハウスの O2 を、ね、結局僕が両方とも直したんですけど。あ、そうなんだ。僕なんか逆走してましたね。めちゃめちゃ黒かったんですけど、タスクが結構やばくて、タスクをちょっとある程度やってからすぐ直せると思ってタスクをやってたんですよ。右上の、はい、あのは、上路のやつやってて、でその後にグリーンハウスで直そうと思ったヨリさんが下から来たんですけど、実施点だと若干さっきの容疑よりさんもあるかなと思ってリアクターの容疑で、で一回下に降りて、はい、でそこから皆さん来られたので固まって直したから、自分はちょっと黒いかなと思ってます。行動は正直黒いんだったら釣りますよ。
セルフィーさんが戻っていったのに、あれなんでこれじゃないの、うん、私あれこれ間違ってこれが酸素でいいのって分かんなくなって、あたふたあそこでしててそしたらみんなが一気に来たので、あ これでいいんだってまたみんなのところに来たんですけど、まあそんな感じでしたね、動きは確かに、はい、そうなんで あの時下行ったのかが分かんなくって、あこれ私これ間違ってるのかなって思っちゃってて、まあ、僕はだからあってマットかなと思います。全部容器、うん、このターンパン君からパン君よりさんをローラーしたいと思ってて、はい、なんか初手切るから精査してもそうなるかな。じゃあローラーしたらローラーしたら、ま、てかもうこれでまずマットを釣ったら負けです。マットを釣ったら負けだよ。瀬野さん釣ります。千千びっくりした。さよならパン君。さよなら、さよなら。Oh my god! I'm only be pursued! ねえ、どうすればいいのね、ねえ、ねえ、ねえ、わからない。マジで。え、ここじゃない。これどうすればいいの？こっち？待って待って待って。あっ！1キル。いおりさんが目の前で先端さんを振ってました。あの千野ちゃんと別れて下行って、はい、したら先端さんといおりさんが下から上に上がってきて、そのタイミングでなぜか私の目の前で来てました。はい、OK です。謎です。謎ですが、センがゾニキさんと一緒に分かれてゾニキさんの後ろにいるので、うんうんうん、でゾニキさんはその状態でキルはしな、キルでセルフレポートになっちゃうからあまり考えられないなと思ってます。そうね、うんうん、イオリさん的にはどうですか？いやー、そうですね、そうですね。いやもう いや言っちゃうと、いや先端さん一人だな、殺さないとなと思って殺しに行こうとしたらまさかのゾニシさんが上から来てあってなってしまったので、やったらダメ。もうなんか なんと言えばいいかが分かんなくて、もう頭の中真っ白で。いやもうはい。あー泣きそう、わからない。でも最後までよりさん結構あの釣られない位置、ギリギリ釣られない位置にいたからうまかったですよマジで、何もしてないので。予約したらゾニキさん釣るんってことなんですか？なんで？そうです。あれ。千のゾニキ二郎じゃないですか？千のゾニキパンツマットで二郎で2ピースこれ。あ、負けたわ。負けた。いやー、マジか。ありがとうございました。皆さんありがとうございます。いやー、マットセリフうまいなぁ。マットセリフ。マットセリフ勝手しないよ。ごめんなさい。申し訳ない。いやこちらこそ何すればがいいかが全くもって分かんなくて、どうやって弁当で殺すのってずっと一人で弁当に行き来してました。そっから、うん、そっから一歩も出てないです。でもちゃんと使ってて、あの弁当であの切った後にちゃんと死人を作ってるから、なかなか弁当までそうたどり着けなかったので、ナイスでした。そう、使い方うまかったっす。ありがとうございます。もうわからない、難しい。マップ初めてじゃしね、大変だよな。うん。生き残りたいですね。生き残りたいですね。今度はちゃんとあの自白しないように頑張ります。よいしょ。どうしますか未来地球。どこの町はスケールの…見ますか、スケールの方が分かりやすいですね、はい、きっとゆうりさんとかも。あ、そうか、まあみんな、確かに、逆にね、みんなの、うん、分かりやすいやつの方がいいかも。
みんなの故郷。懐かしいな、なんかこの色だ。ね、どっちも懐かしいんだよな、もう本当に。嬉しい。ゲルドで部屋を建て直しました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。みんなマップを、マップをチェンジだ。チェンジだ。そうだ、マップ変わる。はい、マップ。スケルド。今、貼っていただきましたね、瀬野ちゃんに。あ、はい、貼りました。スケルドのマップ。ありがとうございます。マジ、いや。え、これスケルトですよね。縦の多いな。うん、スケルトですよ。あ、よかった。違いますよ。入り直す。え、違いますか？違いますよ。これスケルトじゃなかったか。こっちでしたっけ？スケルトこっちでしたっけ？あの、逆になってるやつもあるよね。右下にポーラスが書いてんのよ。これはすごい楽しい、ね。楽しい。来たー、スケルト。懐かしいなぁ。あ、やっぱハテナになるな。マットメイトがあんま強くないからけれど、どうしようかな。うんうんうん。ジャッカルあたりにしときます。もしか、なんだっけ、あのバウンティーとかキルペースが上がるなぁ。なんかやりたいのとかありますか？うーん、リビルハッカーとか入れてもまあいいですけどね。面白そう。あれ、ここありましたっけ？ GM ってリビルハッカーってなかったでしたっけ？リビルハッカーはないですけど、あ、リビルハッカーじゃねえや。またリビルゲッサーですか？リビルゲッサーだ。そう、リビルゲッサー。あー、ゲッサー。あー、リビルゲッサー。それはいいかもしれないですね、入れても。リビルゲッサーいいですね。ゲッサーラム1キル。あ、ちょっとコメントで仮面気持ち悪くなっちゃう。ので変えてください。クレームで出ちゃうね。すみませんでした。失礼いたしました。仮面恐怖症がいた。違う仮面。何でしようかな。イベルエッサーを入れてみました。はい。弾は一発にしておきますね。はい。はい。はい。役職なかったらでもむずいっすよね。そう、役職なかったら誰。そう、クルーメイトうちで多分ほぼほぼ何人落とせる。うん、9人、うん、9分の8クルーですもんね。なんか適当に役職入れてみますか。ライター5人とか。これライターもいや、まあ10人でバランスいい。 あれだから、ウィルゲさん、いいですか？1人減らせるぐらいの方は、はい、うん、僕はそのくらいで、うん、いいと思います。もうインポスターもう一人をなんかもう一個追加してもいいぐらいですけどね。うん、何がいいかな。ミニとかにするとかどうですか？キルペ上げられる。キルペ、あの成長しきったらキルペ上げられるけど。あれかな。どうですかね。キルペ上がると上がった瞬間にミニバレちゃうからあんま強くないと思ってるかな。無難なところだと多分キルペそのままだとモーフィング、うん、うん、あと見えないからね。なんだろう、なんか役職あれば、うん、あとは忍者はベント使えないんですけど自分が透明になれるやつとか、うん、あと猫かぼちゃ、うん、シリフに切られるとやあれ、あれだっけ、シリフに切られると道連れ、道連れで、うん、釣られても道連れにできる。あ、猫かぼちゃいいんじゃないですか。猫かぼちゃにしますか。猫かぼちゃとモーフィングとかでいいんじゃないですか。ゲッサー強そう。どうなんだ。まあいいか。え、その場合って猫かぼちゃってどうやって殺すん？道連れを覚悟で切るしないといけない。うん、まあ、あ、猫かぼちゃとじゃあ返しますか。じゃあ。あ、OK です。お願いします。なるほどね。窓目を抜いて猫かぼちゃと。ジャッカルですね。ジャッカル、はいはい。道連れはもうランダムでって感じ？うん。追放されたら、あ、どうします？追放されたらランダムに道連れオンにしますね。オンでいいじゃないか。ランダム。ランダム。あ、あとセリフ。エグすぎるか、あまりにも。まあいいか、まあ面白いな、面白いね。やりますか。あ、せちゃん、せちゃんのセリフ一人。一人の場。セリフ一人。で、シェリフ2発になってたんですけど大丈夫でした？全員キルしちゃいましょう。13回しましょう、13回。
13回。13回。OK です。13回。ちょっと待ってください、ね。猫かぼちゃの。うん。一人2回殺せる。作りますね。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。よいしょ。猫かぼちゃじゃっかりしてる。今なんか、どさくさに紛れて、ね、猫バースって言った人。猫バース猫バースって言った人がいる。猫バース。トトロ。Do you know 猫かぼちゃ、キャッツ、パンプキン。猫かぼちゃモーフィングでしたっけ？モーフィングはいらない。モーフィングはいいですか？わかりました。猫かぼちゃのみで。はい。猫かぼちゃジャンプ。で、サイドキックなし。で、シェリフですね。はい。はい。はい。解除してください。シリが。シリ君が。シリが反応しておる。シリ君が反応している。オッケー。え、誰のだろう。ケビが。よし。あ、いや、違いますよ。違います、違います。また何か言ってる。ゾニキ、ゾニキさんがいます。すいま、すいま、すいまってサンプリングしてました今。サンプリング違います、すいません。うちのシリでした。すいませんでした。せんうちのシリがゾニキニキになってすいません。めちゃめちゃなんかやってる。カウントしてる。カウントしてる。97って言ってたけど今。97、98、99だから筋トレするときに数えてくれるんですかね。一回。ああ、なるほど。いや、減らしてるな。減らしてる。カウントダウンされてる。カウントダウンしてるな。あね、100から1まで数えてって言うとね、噛むんですよ。90ぐらいで。面白かった。へぇー。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。よいしょ。猫かぼちゃ。猫かぼちゃ。ジャッカルにキルされても相打ちになるんで。そうですね。ね、猫かぼちゃ。そう。詰めがないぞ。人外同士潰し合ってくれって感じなんじゃな。そう。そうですね。オッケー。はい。で、あと、シェリフが、猫かぼちゃを、どうなるっけですね。シェリフが猫かぼちゃを切ると、両方死ぬ。両方死ぬから、猫かぼちゃが誰かを切って、で、シェリフが猫かぼちゃ切ったら3人死にますね。だから、そう、確定してても気をつけないと。はい。いけないですね。なるほど。触れたら終わりだ。じゃあ行きますか。はい、お願いします。はい、お願いします。お願いします。また異空間に飛ば、みんなで飛ぼう。みんなで飛びましょう。酒飛ば。酒飛ば。I'm cruel and cruel. え？おお、ありがとうございます。ボタン。はい、でしょ。いおりさん、いろいろ役職追加しちゃったんですけど、大丈夫ですか？頑張ります。もう頑張るしか言いようがないです。キル頑張ってください。頑張ってキルできるようにします。はい。はい。なんだこの一票は。行きましょう。みんなで一緒にね。オッケー。てか待って、ペンが壊れた。ね、ペンがどうしよう。ね。ね、ペンが壊れたらどうすればいいですか？ねえ。ねえ、ペンが壊れた。ねえ、ペンが壊れたらどうしよう。
私は何をすればよろしいんですか？ね、ペン I was broken a pen。 はい、ナイスボタン。ナイスボタン。ナイスでーす。誰も死んでない。ヘイバージョンが一番じゃなぁ。ナルシストセルフィーだ。顔が見えない。あー、なるほどね。今時やなぁ。鏡5秒に1回見るやつだ。ビーチ。ワックスガチガチ。あ、惜しい。前髪を常に同じ形で。OK, I fix pen. OK. どこに行けばいいの？このマップも言うて初めてだよね。初めてではないけど。え、どこ？これ？これだ！このダンスから！ OK!照明ってどこ？照明ってどこ？照明ってどこなの？照明ってどこなの？いや、照明、電気室か。電気室だ。そうだ。あれ、あれあれあれ。あ、はい。ゾニッキさんの情報は出ないんだったら一つ話したいことあります。はい。はい。あ、いいですかね。停電明け、停電を、バジルさんとタクヤが直したんですけど、エレクトリカルの上のベントが開き、そっちからセンちゃんが走ってきました。あ、センはそこでタスクをやっていたんですけど、ベント開いたのは見えてないです。うん、で、出てきて、センタンさんが多分下からエレックの方に入ってきてたと思うんですけど、多分センちゃん切り返して上の方に来てるのかな。センのさんは上の方に切り返して戻ってきてるように見えました、僕は今。はい、そこで停電中にタスクをやってて、停電だけど電気室でタスクをやってたんですけど、その後タスク電気が終わってタスク終わったので出ようかなと思ったらみんなが入ってきたのでびっくりした動きです。うん。誰が誰と竹さんと誰が一緒にいたんですか。あ、バジルさんですね。バジルさん。あ、OK、うん、バジルさんが直してくれました停電を。はい。はい。だから線は面倒が見えていないので、線の横で入った人がいると思います。タスクやってるのを見えてて、見てないなっていうのがイベントに入ったのかなっていう感じです。うん、なのでそっちから行った方がいいかなって思います。右、書店右に行った人は基本的には、僕を追い越せないと思ってて、黄色、栗色、紫、茶色、ピンクが多分書店右かな。はい、はい、そうです。多分そこ全部弾けると思います。はい、はい。はい。ドリキさんって初手の O2 のゴミ室助けにいませんでしたっけ？いた気がしてるんですけど。いや、バブルケーキ、セルフィー、パン君の3人だったと思います。うん、ドリキさん見てないです。ああ、そいなかったと思いますよ。ナヤも見てないです、うん、そっち側行ったら。ああ、了解です。うん、なんで、あとは、カツさんだけかな、うん、いや、カツさんナビゲーションにいました。はい、カツナビゲーションにいます。あ、じゃあ停電中に僕がすれ違ったんですけど、たぶんハツさんです。うん。薄い色だったんで。弁当って停電中ですか？それとも停電後？停電が終わってすぐくらいかな、多分。終わってすぐくらい。終わるか終わらないかぐらい。そこで死人が取れてる、本当に白が出せるかっていうのをちょっと洗った方がいいかなと思います。リアクターいきます。お願いします。はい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 、このマップも久々でよく分かっておりません。アリス川よりです。大変ありがとうございます。どこ？あれ？あれ開かない？え？これは何？酸素。酸素は酸素ルーム？じゃなかった？おはようございます。おはようございます。うん。うん。弁当のゾニキニキがわかんないんだったら弁当の容疑で、パンくんよりさん、バブルさん、セルフィーさん、リンネさん、ハチさんの
中で最後まで死人を取り合ってる人は無理だと思うので、それを洗ってほしいです。ヨルさんってどこにいました？シールドからストレッチのその多分廊下あたり、カフェテリアとの間の廊下あたりが最終だと思います。うん、絶対できないっていう人を出した方が楽かもしれないです。じゃあ発端が厳しいかなと思います。どういう経路で来たのかわかんないですけど、ナビゲーションのタスクやってて、うん、なら横にいたって感じなんで、はい、でカフェテリア側から来るんだったら多分バブルケーキさんとすれ違うんで、うん、バブルケーキ目線の発端は弾けます。はい、他弾ける人は、はい、バジルタコヤは一緒に手で直すっていうのは無理ですね。でも手で直しに行った3人は一緒に下から来た気がしているので、センターさんはまあ容疑には関われないはず。センターさんは後ろから来ているので、まあ時点で無理って言います。はい、はじけはしないですけど、ナビゲーションから抜けたぐらいで停電入ったんですけど、ナビからシールド降りるときに誰かとすれ違ったのを覚えてて、その人が多分誰なんだろう。なんかさっきすれ違った話してませんでした？バブルケーキ、それがでも発散なのかなと思うんですよね。ああ、タツさんがすれ違って、僕はなんかシールドで、コミの前なんで、ヨリさんと会ってないからちょっとどうなのかなと思ってますね。間の通路で最終だとすれば、停電が明けてから僕は死にしてないので、どうかなと。いや、カフェストレージの間の通路、この字だと思います。おそらく。この字だ。ごめんなさい。そっちです。大丈夫です。はい、で、かつ、洗脳さんと、タクヤさんとバジルさんの間に、いる形になりますかね、うん、いる場合は、うん、思うけどね。我らも先ほどセンターさんに後ろをもらっているので、うん、うん、あ、いや、後ろが出なくなってる今は。そう、あ、まあ、え、するの、家庭の場合ですね。家庭の場合他いないと思うかな。セントに入れる人がいなさそうですもんね。うん、布が残ってるのでお願いします。マジでわかんてない。どこ行けばいいのこれは。たったったねえ、これドア、ドアが開かない。ドアって開くもんなのこれ。何、メルトダウンってどこ。原子炉だ。ゴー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 原子炉、ゴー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 。なんでパン君逆行ったんだろう。はい、はい、バブルケーキさんは死んでるか、うん、あれあれ、猫かぼちゃ、猫かぼちゃ、猫かぼちゃかなって。ああ、そっか、それ 確認のためにボタンしました。ああ、なるほど。しっかり忘れてた。黒角ってことか。黒角ってことですね。だからもう、うんうん、道連れオンにしてましたっけ。オンにしてた。オンにしてたと思います。あ、ちょっとあれ説明返して。あ、なるほど。投票道連れも確かオンだったと思います。うんうん、1インポスター1ジャッカル残りって感じですね、これで。はい、うんうん、ってなること。はい、どうなんですか、ね、ってなると拓哉さんの弁当情報合ってたってことですね。あ、そうですね。ああ、そうか、じゃあ拓哉さんも白くなるのか、うん、はい、なる。あ、まあ、うん、別陣営かなって見られるくらいで大丈夫です。で、ゾニキさんが右で見られているって話でしたっけ。はいはいはい、いや、それ僕の勘違いでした。いや、でもあ、まあ、僕だけがそれを残した情報って感じです。うん、だとしたら、に1キルで、タケさんがジャッカルで詰めるのはあんま考えにくいか、結構村っぽいかなと思って。はいはいはい、ですね。あ、ありがたいです。で、千野さんかゾニキさんを切っているかどうかだけど、まあ、見られてないんだったら左って考えて自然に、うん、出てきて自然って感じかなとは思うんで、うん、ベントから。うん。うん、でも左方向に最初、初手いたのが初さんじゃったっけ。初手、初手ですか。右側だったっけ。最初のターンですか。そう、あ、最初ターンってか、あのキルが起きたターンですよね。あ、だから最終がナビゲーションですね、僕は。最初、あ、最初は右だったってことかね。最初は下から行ってます、僕。下から下回りでナビゲーションってことか。あ、そうです、そうです。多分なんかストレージシールドで停電入った時に僕とたまたまさすれ違ってナビゲーションでパン君から初さができないっていう方が出てる。うんうん、思います。なるほど、なるほど。ゼノさんが釣れなかったターンに入れた4票って誰ですかね。その人たち白いと思うんですけど。入れてます。
入れました。入れてました。2人だけ。入れた？バリルだけか。入れてない。あともう一人いいかな。多分4票入ってたと思います。4票入ってます。4票だと思う。4、4号だと思う。入れました。釣れる前の話ですよね。うん、釣れる前。釣れる前の話です。釣れる前か。釣れる前か。釣れる前を入れてました。スキップしてます、僕は。うん、うん。マジで入れてます。うん、うん。はい。わからない、アリス側はマジで分かってない。てか扉ってこれ開かないの？私表示されないんだけど。これ扉ってさ、開け、扉開け、待って、扉って自分で開けられるんじゃないの？これバグ？ねえ、なんで扉開かないの？えっ！あら、出たー！ない。よりさん、あれはね、なるほどね。右側では見てないです。あ、よりさんは、うん、アッパーエンジンで確か。そうですね。最初のゾニキさん。ゾニキさん？あれ？バジルです。多分帽子。あ、バジルさんか。はい、あ、バジルさんか。一緒にいたのハツとアッパーですれ違ってると思います。そうですね、コミサボ前にイオリさんとハツさんとアッパーエンジンですれ違って、私は最終的に自動ドア、あ、じゃあコミの方に入れてて、え、じゃあ自分で開ける感じですか？ま、ごめんなさい、マジでこのマップ久々に分からない、うん、タスクも分かってない、はい、イオリさんとハツさんを残してるので、その後どうなったかをちょっと聞きたい。え、じゃあか、え、自分勝手に開くハツが下痛いて、どうやったら開くの？ゼロアワーエンジンからエクラムに向かってる途中で、もうわかんないよ。今回の通報です。通報ボタンか、ボタンです。スケールド自分では開けれない。二人がすれ違った時に、イオリさんはどっちに向かいました？多分そっちかな。どっちに向かったか結局分かってなくて、イオリさんどっちから入っアッパーエンジンに入ってどっち側に抜けたって言えますか？お二人。私は置いてってるので、うん、そこにまだ滞在してるんですよね、アッパーに。そうですね。だからそのハツさんが多分後から入って、だから入ってると思うんで、イオリさんがアッパーでタスクをやってるのを見届けて僕リアクターに行ってるんで、そこから先はちょっとわからないです。あ、一緒に動いてないですか？うん、一緒に動いてないです。ああ、なるほど。じゃあカフェテリア側に向かった可能性もあるってことですね。どうすれば、うん、じゃあ待つしかないってことなんですね。タンクは、うん、僕、アドミン壊した後に、カフェテリア左からメッドベイの、あの、試験管のタスクまで行ってます。で、カフェテリア側から入った時に、すれ違ってないです。あ、むずい。そういうことね、うん、理解した。ありがとうございます。ありがとうございます。なるほど。開かないってやってて、待つんです、ね。コミュニケーションサボタージュ直したのタクヤなんですけど、開けた時に、セルフィーさん、リンネさん、バジルさんが、で、センターさんが後から、まあ、ぐるっと回ってきたのかなと思ってるんで、はい、割とハツさん怪しめに見えてます。I'm beginner, I'm not, so I'm not sure. 結構時間経ってるんですよ。バジルさんがコミまで行けてる間の結構時間があるんで、ちょっと待って。右側に、左側にいたという情報ぐらい。許せねえなぁ。あ、宇宙の彼方から戻ってきました。あ、おかえりなさい、宇宙の彼方から。あったたった。タスク状況どうですか？終わりました。全然終わってないです。マジ？天才。終わりました。あ、古の文化やってる。古の文化？古二人で、あ、ペアコード。ペアコード。ペア。はい、はい、トレージから、出てすぐ左のところにありました。トレージから出てすぐ左、はい、確かアドミン
そうですね。アドミンにいましたね。パンクアドミンのそのトの字の、カタカナのトの字の下のストレージの扉を待ってたところです。はいはいはい。この扉に関しては僕エレックで手で直したんですけど、日本人の方いらっしゃいましたらぜひぜひタスクとやり方、ドアとわからないこと多いので教えてくださると嬉しいです。タクは単独で左行ってます。Please tell me about this map task。マップさんが入っていくところを見届けたのでそのまま左に抜けてタスクを優先しました。Please advise me。初はストレージからシールドのタスクをやりに行ってます。アドバイス、指示中、大歓迎。なぜなら、ね、分からないから。常に先端戦これで4度目なんですけど、残してストレージコミュニケーションしてるんですけど、スナッパーから分からないから、結局、ハツさんがリアクターいるときに、その先に先行して、これはかつて昔の本当の昔にやったっきりわかんない。パン君が、カフェのところですれ違ってなくて、その前に僕はストレージアドミンを経由してるか蓋してるんで、一経由でしかいけない。指示中かもんだよ。あってわかんないんだもん。あの、何先般とかね、文句を言わなければ何でも OK です。かもんです。いや、パン君が、メドベア入っていて、チャンネル登録もで、シェリフ、かつシェリフ使用されているので、白で撮っていく。プリサブスクライブマチャンネル、クリックラーガルベラ君。右に行ってカフェストレージコミュって感じですか、うん、だと思う。自己紹介しましょう。はい、海外旅行が大好きなお嬢様 TVTuber、振り抜けられないと思うんですけど、普段は海外の方向けに英語で話しながら配信を行っています。まあ、なので、まあ、英語話したり、まあ、そうなってくると初視点だと、まあ、センターさんがキルして今のセリフみたいな形にはなってきちゃうのかなと思うんですけど、マジでこのマップわからない。イエイ。あー、スキップしてる場合じゃないですよ。釣った方がいい。負けますよ。はい、入れて負けますよ。ジャッカルが。あ、いや、でもジャッカルとインポスターですよ、残り。うん。うん。まあ、トゥースキップは入っちゃいますね。ナイス。やべえ、切って切れなかった。CO しないときはキルするくせに CO し始めたら途端キルできなくなった。いや。それ何のバフですか？今まで CO し、今までは一回も CO しなかったの。そう。一応、はい、あ、もう釣る流れなのであれば全然釣るでもよかったです。僕はインポスター一応落ちてると思ったんで。間に合わないでしょ、タスク。間に合わないで。あの、だし、あの、スケルトなんで。はい、オッケーです。やばいから、まあ、釣った方が絶対いいですね。はい、うん、オッケーです。私終わってない。だとすると今の流れだと僕はハツさんに入れちゃいたいですね。タスク、わからない。なんかぶっちゃけた話言うと、ミラーシップも。そうですね。私にとってはもう。バジルさんって前のターンどこにいたんでしたっけ？前のターンっていうのは、そのイオさんがキルされたターンですか？パン君がキルされたターンです。パン君さんがキルされたターンは、セルフィーさんとセンターさんと一緒にアドミンでタスクをしていて、で、セルフィーさんが先に抜けてった後、私が自分のタスク終わった時にセンターさんがそこにいて、そのまま、エレキの方に向かったら、センターさんとリンネ様。までは見えなかったんですけど、セルフィーさんが入ってくるのが見えたところで、誰か言ってるならいいやと思って左に抜けました。ああ、なるほど。はい。クルー、インポスター、そうか。ジャッカル、まあでもジャッカルが残ってるから、僕してなとバジルさんがどっかで切って、死体が見つかってないパターンもあるのかなっていうふうにちょっと思ったんですけど、いつもわかんない。なんかカフェテリアの上の方のタスクをやってるところを切られてるとかあるかなと思って、あの、いおりさんの話ですけど、あ、いおりさんじゃないか。いおりさんか。はい、いおりさんのキルの話なんですけど。はい、はい。いおりさんのキルになると、私が最速で抜けちゃってるので、多分それは、あの、初参視点でも多分わかってると思うんですよね。だからあのそっち側にいおりさんが行ってるとしたら位置的にはできなくはないのかなちょっと思ったんですけど、できなくはないと思うけど、それを見てないっていうのがちょっと初さんのちょっと発言的に、見て私のいる方向に向かってたっていうんだったらあれなんですけど、そこくしゃみがやばいってなるとちょっと難しいんじゃないかなと。ああ、まあそうですね。そうだから、はい、まあ対抗位置が他にセンタンさんのセリフがあるかなと思った時に一応と思ったんですけど、センターさんが人外だったら、
った方がいいって言わないかな、多分。まあ、安定って言ってますから。そうか、多分じゃ。いや、インポスターっぽい気がしてます。No, Captain Man, you're no, you are no. さあさあ、はい、お疲れ様です。はい、そうです。もうリアクター鳴らしまくりますね。はい。リアクター結構ね、価値ありますから。はい。うん、そうですね。ですけれどはちょっと意識が低くなってる人たちが、うん、そうなんですよ。リアクターのあ、いや、じゃあエアシップの3倍速いですからね。3倍速い、うん、終わるのが。バジルさんがキルできなくて困らせてやろうぜ。あ、バジルさんジャッカルなんか。あ、見えない設定にしてますか？ああ、別に全然いいです。あの、一応見えないようにしてるんですけど。あ、オッケーです。おお、大胆。おお、大胆ですね。タクヤさんがいるね。戻ってきたな。おお。ああ。頑張った。なるほど、そうなるのか。バジルさんですね。あ、です。私ですか、リンネさんと最初右にいたと思うんですけど、私リアクターいけてないんですよ。あ、リンネさんとセンタンさんがリアクターでタスクをしています。Do you know Jackal Road? 今、はい、で、ドアが閉まってたんですね、リアクターが終わった後で、タクヤが下の、ロワーエンジンの方に向かおうとした時に扉越しにバジルさんの姿、ピコピコ動くバジルさんの姿が見えて、あ、ちょっと一旦リンネさんとセンタンさんの様子見ようと思って、戻ったら二人ともまだリアクターのところにタスクいらっしゃって、ドアが開いたので下に行ったらセルフィーさんの下って感じなので、実際バジルさんしかないですね。リアクターになった時、右まで右行ってそのままぐるって回ってドアまで来たって感じな感覚、何のタスクもしてないなって感じがするわ。待って、エアコンつける。私右にそのまま残ってますね。エアコン。あ、タクヤさんの発言自体が嘘ってことってことね。完全に孤立しちゃっててリアクター行けてないなって感じなんですけど、うん、って感じですね。ジャカロール。一情報自体が嘘ってことね。ジャカロールアニマ。ノですね。おお。完全に一で多分唯一行ってないのが多分私だけなんじゃないかな。そんな感じだと。左側に行ってたのがみんな行ってたけど、私が右に最初に行ってそれ以降ちょっとお任せしちゃってたので。インポスター。行ってないから。セカンドロール。浮いてる位置ではあるんですけど。ロールセカンドロールチー。ジャッカル is the third role third role チー、はい、千野さん、そう、千野さんの詰め方と、でそれを良しとして言っていたのがセルフィー殿だったので、一番評価集できてるのが、we are battle、うん、タクヤ殿が殺す必要はないかなっていうふうに思うわ。クルチー vs そうなんですか、インポスター vs and ジャッカル。私正直あの弁当が見えてなかったから、タクヤさんが言ってるからそうなんだろうなと思ってたぐらいだったんですけど、センちゃんに関しては、うん、でもジャッカルだったらあり得るのかなと思っちゃうんですけど、どうなんですかね。ごめんバジル殿、ジャッカルCan get he imposter and crew。 多分ジャッカルだと思うんだよなバジルさん。すいません、あーごめん、終わった、あったあったあった、説明できなかった、ナイス、逃げ切れなかった。あー、仕切って切れなかった。いやもう絶対そうそうそう、もうめちゃくちゃ録音されてたから切らざるを得なかった。全然止まっても5秒ぐらい経ってたけど、なんか気をつけ切れませんでした。すごい悩んでたから、あ、これダメだと思って、先に切らないとと思って。ダメだ。明らかにあの僕の前でうろうろしてたんですよ、パン君が。だから、うん、あ、これはもう完全にやられると思って。うん、もう、あそこ扉閉められちゃった誘惑がちょっと。わかるわかる。切るんだろうなと思って、動きがなんか変だったんで、飽きられると思って、もう上下にうろとろしてるから、なんか。うん、あれは、誘惑と戦って負けました。閉じ込めちゃいました。いやー、ちょ、これは切れって言われてるなと思って。ゾネキさん切ったらセンちゃんですか？あ、そうです。あの、めちゃめちゃ弁当です。
弁当で行って帰ってきてどうせ見えへんやろうと思ってたらめちゃめちゃ見られてた。久しぶりに見てしまった。久しぶりに見たわ。スケルトとエアシップ全然違いますね。感覚がね。キルがバレちゃう。たくやさん、ジンガじゃなくてよかった、人間虫になるところともちょっと、ね。じゃあ、彼ら人間虫になりますよ、本当に。たくやさんを極悪人にしてやろうと思ったのに。やっからた隠しそうだ、多分隠すわ。いや、確かに。多分隠すなんだから。うん、多分隠す。あー、大光一がたくやどんなのが辛かったな。いや、ちょっと運が悪かったですね。そうですね。センターさん的に今のあの猫かぼちゃは大丈夫でした？ああ、どうした、うん、なんか道連れされた人がちょっと悲しいです。僕は許せますよ。本当にそうゆるりと気づいたら幽霊になってるから、ね、なんて公表されたのって思ったら悲しい。まあ、バブルキューチさんだったらいいかなって思いました。どうしますか、どちらでもいいですよ。いや、いいんじゃないですか。はい、いいと思います。お前はですか、うん、じゃあ、お帰りますか。はい。はい。お願いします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 。OK、改めて説明します。I explain this battle.早かったかな。あ、ナイボです。ナイボです。ナイボです。スケルトの最初の動き忘れちゃったな。どっちだっけと思っちゃう。基本的にはどっちが周りがいいのかな。なんか全部の音が一番早いんじゃなかったっけ。うん、なんかエレキが配線始まりですよね。確かに。あ、そっか、配線とパチか。じゃあエレキ行くか。エレキ行こう。Okay, I explain. Ah, じゃあ、 I explain this match. There are four side chi in match. Kuru chi, imposter chi.ジャッカルチー、ネコカボチャ、キャットパプキンチーン、クルー、インポス、サウスはあっち？あっ！あっ！おー。おー、ナイボなってんのにエレキ4人いてちょっとやべえと思った。30秒ですからね、負けますからね。やばいですからね、スケルト結構。すいません、アドミンぶっ壊しました。早いね。エレク行くとか話されてたんで、浮いてる人殺されそうだなと思って、アドミンが確かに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 。アドミンは殺さなきゃいけないから。いや助かりました。どんな感じで助かれた。頑張りましょう。頑張りましょう。わかんない。よいしょ。インポスターなんだ。待って、キャットパンプキン、これ何？データカード。ねえ。おお、できた。キャットパンプキンドールイーツ、わかんない。嘘ね。おおおお。すごい。すごいだな。なんか面白いことありました？面白いこと。あ、めっちゃ笑って。いや、すいません。猫かぼちゃの説明を海外の方に英語でしようと思って、時間足りなくて分かんないって言って、笑ってただけです。そんな面白いことはなかったです。猫かぼちゃ is pumpkin cat。
説明になってないよ。なってない。そうだ。Neko culture is about cheese. When boat or boat or nanda cheese. Someone.Was cheese? これでいいの？わかんない。この説明で合ってるのかどうか。鬼持ちだよ。良いわこのボタンは。いいす、ね、白すぎる。このボタンは初なのね。覚えとくわ。はい。白すぎますねこれは。白すぎる。手入れ直しました。助かりました。早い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 全然いやそうですよ嘘だと思いますよ早すぎる素直だな。 なんかバカにされたんですけどどうすればいいですか。ねえ私マジでわかんない。ねえひらけ5万オープンセンサー。医務室行こう。医務室も空いてない。医務室行こうぜ。わかんないからオープンセンサーゴーゴーゴー。あ、できない。え、これか。何？Okay. Open the sesame じゃない。 Okay. Go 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 go. 早く。え？人間同士で切り合ってる。ありえそうっす。ありえそう。このキルはないですね。とりあえず私が見つけたのが2死体で、はい、シルフィーさん、タクヤさんがあのカフェテリアのボタン下のところで連チャンでお肉になってて、で扉が開いた時にカフェテリアからウェポンの方にハーツさんが歩いてったんですけどそうですね、あのバジルさんとすれ違ったのは確かなんですけど、3キロ起きてるんでその下の倒れ方だと普通にジャッカルが猫カバチャを切って弾けた方が説明がつくかなと思いますけど、あのセリフかもしれないですね。切ったは誰かな ないですか。セリフいますか。まあでもこれ怪しい人いなかったですからね。一個前のターンまで。それは見てならあるけど、近くにしてるかゾニキさんないなら違うんじゃない？うん、とりあえずタクヤさんセルフィーさんは連チャンで隣同士ぐらい近い位置に死体はあった感じでした。うん、あれ、リアクターで覚え毛やってた人って誰でしたっけ。あ、リンネじゃん。あ、リンネ様、ありがとうございます。ハツさんはどういうルートでウェポンの方に入ってきました。ハツはメッドベイでタスクをやって戻ってきてウェポンナビゲーションの方に行こうかなと思って、そこでバジルさんとすれ違った感じですね。じゃあ上通ってきてるから死体は見てないっていう感じ。あ、そうです、見てきてないですね。なるほど。メッドベイに何人かいたと思うんですけど、はい、ゾニキさんと私でいましたね。マジ？はい。で、ゾニキさんその後どこ行ったか分かりません。その後私他のそのタスクやってたんで、どこに行ったか、私が終わった時にはもう二人ともいなかったので分かんないです。ストレージの右下の助けてたのってパン君とゾニキさんじゃなかったでしたっけ？タクヤさんですね。タクヤさんです。タクヤさんと。いや、ゾニキさんもいたわ。タクヤさんが最初に上上がって、ゾニキさんと俺でやって、うん、ゾニキさん多分。どっち行ったんだろう。多分ヨリさんの前じゃないですか。ヨリさんが見たゾニキさんの前じゃないですか。前で、え、いつ見ました、ヨリさんは。私結構早い段階ですね。あ、じゃあ多分試験管だけ持って、え？でも最速した俺だ、うん。ゾニキさん、ん？うん？いなくないですか、ゾニキさんってメッドベイに。いや、違う、私も誰がいたか。ゴミ箱にいたよ。でもストレージいましたよね、絶対。ストレージにはいたと思う。え、じゃあ私もセルフィードのもいたな。
え、わかんない、見間違えた、あれ、え、誰がいた、誰かいたよね、誰かいたのは知っている、アリス側、誰かいたけど誰がいたのかはよくわかってない、アリス側。どうすればいいですか、閉められた。え、違う。え、なんか誰かいなかった、間違えた。ありがとうございます。はい、あれもボタン、そうですね、2人がボタンってなってました、うん、結構消費してるんで、そうですね、もう押せる人あと2人ぐらい、1人多分クルーの方あと1人くらいしかいないですよ。ゾニキさんがそこで目撃されてるんだったら、うん、リンネさんはマジで無理です、リンネさんは無理です、ない、ね、無理じゃ、リンネさんは見えてないと思う、見えてなくて、はい、そう、そう、ごめんな、あ、大丈夫です。まあでもリアクターにいることが分かってるんだったらいいんじゃないですか。はい、その前に僕エレクトリカルで千野さんとずっと一緒にいて、ロアリアクターって感じで向かったってことですよね。そうです、そうです。その途中でバブルケーキが千野さんとすれ違ってます。本当に、うん、はい、はい、バブルケーキさんいました、エレクトリカルの。ロアで千野さんとすれ違って、でパン君が停電対応してるのに届けて、うん、上上がって千野さんが、うん、リアクター行くときにバブルケーキ殿を見ててる、見てる、うん、あ、じゃあ、まあ、バブルケーキさんは絶対弾きます今回、うん、ほい、うん、バブルケーキさんとパン君弾きます。まあ弾けると思います。カフェテリアのキルは無理です多分。いや、うん、カフェテリアのキルはもう考えなくていいです。あ、はいはい、ジョニキさんですよ、ね、ジョニキさんのキルです、うん、無理だと思います、うん、上にいたんであれば。いや、上にいたんだ、上じゃないですよ、はい、ストレージですよ。 あストレージ、じゃあ全然ありえると思います。行ってきて停電のとこにいたんだったらわかんないです。あ、それはないです、僕はストレージから来てるんで。で、行ったらパン君が配電盤のとこ行って、バブルケーキさん奥いたんですけど、その後、うん、その後見てますか、パン君が奥入ってきてるみたいな。あ、見てないです。センターさんの時はいました、パン君いましたよ。てか千野さんから、僕ずっとエレクトリカル動いてないんで、多分今僕よりも多分初さんとか右側にいた人、リンネ線の先端バブルケーキでセル、なんだっけ、レポートしてるバジルさん覗いて、多分初さんとヨルさんの方が怪しいのかなと思ってます。うん、パンク無線先端さんがないってこと？あります、最後に入ってきたんで。ヨリさんは怪しいと思う。メッドベースしてるフィードの入った時の情報は出てなかったからな、自分発信での。もう、もう倒せる人は多分、はい、クルー一人しかいないですよ多分。うん、クルーはもう多分残ってないと思う。私を教えます。ま、1、2、3、待ってこっち行こう、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20。 あれ先生、ミスです。はい、ミス終わんないです先生。ユリさんいなかったですね。はい、うん、シェリフっていないんでしたっけ。シェリフ、じゃあまあゾニキさん死んでるってことですか。いや、シェリフが切ったかもしれないです。猫かぼちゃ切って、なるほど、友倒れパターンがあります。そうすると2人台残ってるかもしれないです。なんそれで弁当見たと、バジルさんが発見した場所ってどこでしたっけ。カフェテリアのテーブルがあるところの下ですね。うん、なんか弁当発見したっていうのもなんか分かりづらいですけど。まあ、そこからなんか情報出そうですけどね、すれ違ってだったら。うん。ハッサンが見てないのなんか。おかしいかなと思いますけどね。まあ扉が開いたんですよ、あのカフェテリアの扉が。で、開いた時にハツさんがカフェテリア側から入ってきて、私はウェポン側からカフェテリアに入ったところ でそのままボタンを押しに行こうと思ったら、あのレポート出たのでレポートしたっていう次第です。それかなりさん怪しくないですか。うん、バジルさんからハツさんが見てそうか見てなさそうか体感でいいんで、その被害者とか、まあ上通ってきたらなんかです。ああ、なるほど、っていうとこ微妙なラインではあるんですけど。だからはどういう経路で行きました。メッドベイで、メッドベイで、助け合って、
で戻ってきて上で上回りで行ってるんで、上回りで行ってますね。ありそうではあるけど、ちょっとどう二次体もあってそれはどうなのかなとはちょっと思ってます。ただでしたからちょっとあのメッドベイになんか拓也さんがセルフィーさんいたと思うんだけどな。いましたいました。いましたよね。だから僕が通ってからキルが起こってる可能性全然あると思ってるんで。その扉閉まってるってことはサボ起きてないですよね。はい。ってことは結構広い範囲で見れるくないですか。うん。うん。だから上通ってた場合もカフェテリアの下側っていうかボタンのちょい下ぐらいだったら。いやでもまあ光ってないと思いますけどね。普通に。うん。よりさんっぽそれだったらよりさんの方が僕はジャッカルっぽいし、ね、の方行ったんすけど、違うよえ、マジよりさんですかこれ。え、ハッサンの方が黒くないですか。え、僕あのさっきの、まあ、さっきのボタンちょっとかなり白く見てほしいんですけど、最後ああなる、まあ白かったな、あ白かったな。ナイス、すごい、すごいよ。なんか何か起きてるな、何か起きてるな、何かが起きてますね、何かが起きてるな。俺すごいな、殺されてしまいましたね。マジか。スカイツもやらしいですね。もうちょっと下ですね。うん。うん。うん。ボタンもちょっと下ぐらいじゃなくて、結構見えないですね、多分上から。うん、見えない、見えない。いいね。うまいよ。どこにいる？あれ、相方どこ行った？なんかもう別陣営だけど、インポスター応援したくなるな、これやっちゃってるからもう。ああ、覚えゲミスった。アドミンぶっ壊してるんでね。でも開幕で。ああ。どこにいる？あれ？どこだ？鳴らすか、とりあえず。もったいないし。あ、ちょっとね。あれ？マジで何だったんだ？ないぞないぞ。あ、肉がアドミンにあるよ、これ。え、嘘。肉、あるあるある。あ、本当だ。え、え、わかりづらい。テーブルの下に、テーブルの下に肉ある。サイズサイズサイズ。お。パン君の死体を発見してます。アドミンでーす。サバブルケーキさんが下からやってきました。あ、アドミン入ってないです。としか言えないです。アドミンの、台の、ギリギリ隠れてるところを出ることが分かりました。もう何が起こってるかが分かんない。瞬間にボタンだったのでレポートができませんでした。じゃあリアクターなった組は、待機してなかったから来ないんだ。直した組は弾けるんじゃないですかね。じゃあ先端さん、輪廻発動のはまずインポスターってレポート押せないんでしたっけ、はい、そこから分かってない。やばい。バブルケーキリアクターが鳴った時に、エレキにいて、で直ったので、そのままボタンを押しに行こうと思ってる中でアドミン入ってないので、なんとも言えないです。はい、アドミンの中に入らないとわからないやつだったので、そのうちは通ると思います。バジルさんってどこですか？私は、メッドベイの方入ってて、でそれで扉閉めにあってたので、ずっと扉が開くまで待って、無害は誰かに殺された。リアクター方面向かった時に、あっぱらへんです。あの先端さんとすれ違った気がします。はい。ああ、じゃあ無理じゃな。先端さん目線できないんだったら、セント、バブルさん、ローラでいいと思います。いや、でき、まあ、できはするかな、一応。できはする。パン君は、初手メッドベイ行ってて、はい、リネさんがリアクターの方に行って、初心者だからね。メッドベイ結構こうやってなんかよくわかんないことをするのが初心者で、かき回すんだよね。僕がお土産狙い、まあまあリアクター鳴る前ぐらいにアドミン行ってるはずです。わからない。お土産狙い、なんか私だからできるって言って数数えてたんですよ、なんか30秒から60秒でするって話だったから、キルができる人すぐやってよかったってことですか。うん、これ終わったら聞こう、皆さんに聞こう、もうプロの先生方に聞きましょう。そうです。うーん、なるほど。あの時私はどう立ち上がればよかったのかが全くもってわからない。やつも比べてみてどうなのかっていうところだとどうなります。Everyone, please tell me, please tell me。で、ほぼほぼ線は落ちてると思っています。で、2日目に関してはイロさん、先端さんのローラだったと思うので。あら、スキップするんですか。1投票足りない。スキップ僕バジルさんに入れてます。
追放した方が追放しろくですけどね。そうですね、うん、ボタンがもないです。これつらないのこれ、もったいないな、もったいない、もったいない、いやいけそうだったんだけどな。うん、後ろローラー、これゾニキさん特攻しました？してないですよね。いやしてないですね、普通にベントキルされました。ああなるほど、僕だったら切り合い猫かぶちゃってなんですか。僕が突っ込んでますね。楽屋さん、いやいや僕無実ですからね、何もしてないですからね僕。そうそうそう、猫かぶちゃ面白いな。いや全員にやったつもりが両方とも死んじゃった。キルを切るまで絶対切られておこうと思ってたけど。うんうん。竹谷さん、ちなみにゴミ箱はね、回収される、回収されるんで、北側に行かないと。あ、やばい。あ、2人来ちゃった。2人来ちゃった。3人来ちゃった。あ、終わった。あ、マジか。やばい。ゴミ。はい、どこですか？覚え芸のところで一番左の。あ、見てなかった。リンネさん最初多分カメラ見てたと思いますね。どこですか？リアクターの真ん中の覚え芸です。いろん詰めるんだ。マジルさんの経路教えてほしいです。いつもなんかみんなバーってやってるから何一つ言えなかったんですよ。ただ萎縮してるだけなのに。初心者にやつらいく分で、それで停電が起きたら変で入れなかったんで、シップで後合流した感じです。役職も少なくって、かつそこでハツさんと初心者の方も結構多かったから、ドアぐらいのところであったかなっていう。かなり緩く、なんとなく私もやっと分かってきたんですけど、今日一気にレベルがマップ変わる、あなたの役職増える、わけわかんないで何も言えなくて、先端さんもできない。先端さんも。できないの？めちゃめちゃ余裕でしたけ。だからインポスターの餌にされました。上カフェティラからエンジン、上部エンジン、あ、アッパー行ってロア行って電気で合流って感じなので、前にキルができる認識だったら千は容疑者一だと思います。でそうじゃなければバジルカンしかできない。ロアでバジルさんとすれ違って入って死体なので、バジルさんが一番怪しいかなと自主点で思ってたんですけど。ああ、I have finished task. 私は逆になんかリアクターじゃなくて、実はセキュリティで死んでるんじゃないかなと思ってるんで、ブルケーキさん。イエーイ、コングラチュレーション。Thank you。ブルケーキさんなのかなと思ってます。やべえ、初めてだよ。先端戦4度目にして初めてタスク終わったよ。あと1個で終わります。やったー。決め打ち進行するってことですか？よりさんで、よりさんで決め打ち。私じゃない、私じゃないの。線はタスクの方がいいかなって思ってます。ほぼバジルさんだと思うけど、ちょっと時間、うん、でも1分。いや、ファースター、あとファースター I have finished all tasks。 バジルさんですか？私バジルさん、僕バジルさん入れます。初めて。おーおー、これで終わらなかったら、タスクしかもうないので、タスク、まあ、頑張ってください。タスク僕あと1個で終わります。やばい、タスクよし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 ワンチャンありますよ。出られるか。いや、これリアクター勝利がある。通報しなければよかったな。リアクターレンダーバー、あ、ボタンないかこれ。うわ、固まってる。あ、でもこれリアクター、飲酒のリアクターレンダー耐久戦じゃないですか。ありだな。任せてくれ。リアクターレンダーして、扉閉めして、でタスクで閉める。お、いける。あ、いける。あ、終わったこれ。あ、これ、あ、いける。勝ち確ですねこれ。うわ、マジか。うん、あとね、扉閉めここでしちゃえばもう勝ち。ねえ。オッケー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 。発生どうしよう。みんな下側か。うわー、いけそう。ああ、で下側から先端先。タスクとの勝負かな。でもう一回連打リアクターの。インポスよし、勝ちました。オッケー。最悪。え、なんで？いやー、タスク終わるかな。 いや、気づいて、お願い。お願い、気づいて。あ、やばい。
気づいて、いけいけいけ、おわナイスピン、頑張った、よくよくよく頑張った、マジですごい、いやー申し訳ねえ、すごすぎる、そうか、バディさんしか許してないちゃんとやばい、今先端かましたわ、やばい、ましたいやー、いおりさんごめんなさい、いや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 、なんかリスナーさんにちょっとあクルーでもうなんかあそこは議論詰めないとダメだよって言われて、ただもう皆さんがこうガーって言ってなんか私は何も言えずに萎縮してただけで、あそこがダメだったんだなと思って頑張って今度は話し合いに参加します。あのああいう時は多分あの自分と対抗になる人、この人が黒いっていう人をあげないといけないと思うので、そう黒い人を探すボタン押して押しますって言ってたのにいなかったからもう言っちゃったの押しでなんかあの時数数えてました、なんか30秒から60秒でなんかどうたらっていうのを聞いてたので、 あそれで数数えてその間にタスクまだ半分ぐらいしか終わってなかったんでタスク終わらせないとと思って数数えてました、で外に出てました、ああ30秒から60秒で押すっていうのはダブルキルが起こらない目安で、となんだろう、会議が、議論できてない内容があるときに、もう一回会議開きたいときは、その30秒から60秒って間に、とらわれずに、25秒とかで、あの、うんうん、そういうタイミングで押して大丈夫。ああ、わかりました。なんか、キルされたくないから、早めに押すっていう認識の方がわかりやすい。うん、そうですね。緊張になります。本が詰まりきってないときは、もう、録音しちゃって。あ、マジさん、あ、よかったですね、はい、反論、最後の。いや、そうですね、なんか。ね、咳で死んでるんじゃないかみたいなやつ、うん。あ、よかった。うん。いや、ナイスだと思って。いや、ナイスでした。いや、ていうか、いや、すんません、ほんと、僕とセルフィーさんが。完全にやってますね。もう、カフェテリアで死んで、ゆうふと死んでる。そうそうそう。いや、でも、あのマジさんのカフェテリアの下位置、あのめちゃくちゃ良かった。だと思います。もう、うん、ちょっとずらしてそうそうそう。だったんでだから見えないですね。うん、あ、そうなんだ、うん。そういうことか。そこがうまかったっすね。うん、あ、ナイスだと思って。ジョニキさんの死体はどこにあったのかな。あ、私はこの字弁当で殺しました。ナビゲのこの字。ああ。普通に弁当キルで、はい、ストレージシールドこの字行ったら弁当キルされます。キルスタートの発見度ですね。うんうん。そうです。まあすごいな。キルめちゃくちゃ良かったですね、うん、これめっちゃ上手かったマジで、でも死ぬかと思いました、キャリーありがとうございます本当にキャリーありがとうございます、何もしてないマジで、マジでマジでマジで何もしてないから、ね、本当に一人一人外で最後まで一人外で勝ってすごい、セルフィーさんとタクヤさん両方とも人外だったの本当に何よもろかった。この後からずっと1キルしか入らないからこれはやってんなって思ってうんうんうん、あ、申し訳ねえ、最後外しちゃった。いやいやいや、申し訳ない、はい、あのずっとリアクターのあの覚え芸のやつを我は3回ぐらいミスってる間に村が負けたので我はのせいですごめんなさい、ずっと押し間違えてましたあれ1回間違えたら最初からになるのが本当に時間かかるから、うん、必要だよねあれ、うん、やらかしました。うん、じゃあ行けますか、うん。お願いします。はい、お願いします。お願いします。はい。お願いします。楽しかった。もうわかんない。Oh, I'm crew. And oh, normal crew. 頑張るよ。今度は殺され無残な殺され方しないように頑張る。なんかもう明らかに今ここのレベル私だけが明らかに取り残されてるからこそ初心者は初心者なりに頑張りましょう。はい、ありがとうございます。はい、ナイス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 ボタンイエイナイス、あ、惜しいあ、本当だ、惜しい惜しい、はい、ビンゴってことですか？な、何を？斜めビンゴです。斜めビンゴ惜しかったです。え、何何何何何何になったの？ね。
初心者は初心者なりに頑張って話し合いをに言えるように頑張ります。うん、マジでむずい。なんかやっぱしレベルが高いところはレベルが高いんすね。何もできないアリス川。何すんの、メルトダウン一番遠いやん。誰かがやってくれると信じてる。終わらないよ。なんで誰かがやってくれてるんじゃないの。あ、拓也さんがいた。あ、マジか。いや、マジ。危ねー。あれ？思ったけど。先端さんは右。先端さん右。あ、右？下。ごめんなさい。どうぞどうぞ。近く近いです。リアクターの下にいませんでした？え、リアクターの下？え？あ、最終のアドミン情報があるんで出していいですか？はい。どうぞ。はい。リアクターが5人いました、まず。はい。はい。で、出てもらっていいですか？誰がいたか、リアクター5人。はい。ゾニキ、リンネ、パン、バジル。はい。バジル。うん。あ、じゃあ5人だ。あ、4人か。で、ゾニキ、リンネ、バジル。他も？パン君がいて、それが先端さんなんですかね。いや、先端さんは絶対間に合わないはずです。リアクター中に O2 にいるの見てます、昨夜が。私も見てます。あ、でもリアクター、ね、リアクター中に僕ボタン待機したんですけど、うん、あのボタン下通ってく先端さん見えてるんで、あ、本当ギリギリ届くかなぐらいの時間だったと思いますけどね。ギリ届くか。まあでも先端さんと一緒に入った記憶がある気がしてるけど、気のせいなのかな。あ、じゃあごめんなさい、僕の感覚ミスかもしれないんで忘れてください。それでも大丈夫。一応出しますね。で、アーバーが1人いました。アーバー系です。はい、電気したいかな。はい、で1が初さんで、ウェポンに1です、ラスト。ウェポンの1誰ですか。誰じゃん。ラスってことはウェポン電気。じゃあウェポンがタクヤかもしんない。タクヤさん最終は、最終はカフェに入っているはず。あ、じゃあいいんじゃないですか。うん、まあそこら辺って感じです。うん、やっぱり先端さん、そしたらリアクターいたと。リアクターにいたんですかね。僕ずっと下の方してたんですけど。あ、画面見えてないんで。多分。上組はゾニキリンネ、うん、届いた。上いたと。はい。でかなりギリギリで治ったと思います。直りました。残り8秒でやばいやばいやばいってなってたタイミングで、先端さんと私同時に入って、先端さんが下に行ったから私上に上がったんですよ。うん。これパン君やってる、これパン君さ、やってますか。やってる、これパン君。え、どういうことですか。パン君下でやってるんじゃないのかなっていうのが。え、やってたら直す必要なくないですか。いや、多分先端さんが直して、そう、魂のあの手のひらで直したんじゃない。気がしてるけど、なんかバブルケーキさんがもういけてるもんな。そうなんですか。アッパーまでいけてますね。うん、いけてそうだな。右で死人があったっていうのは。あ、いや、忘れてください。わかんない。うん、だこういうのが多分すごいあれ、あのあれなんよな、あの疑われるよな。でもアリス川わかんないんだもん。もうただひたすらにタスクをこなす。どれ、こっちや。バブルケーキさんいたね。バブルケーキさんがいた。ゆっくり。おお、一発だよ。セルフィーさんどこ。これは何、何のタスク、これ。あ、終わった。セルフィーさんと一緒に行こうぜ。あ、ナイス、ナイス、ナイスボタン。はい、ナイス。右視認は忘れてください。リアクター中に先端さんを O2 で見ていて、でその直後に僕、はいはい、拓也がバブルケーキさんを見てるんですけど、バブルケーキさんがアッパーに行けているのであれば、先端さんが先に出てれば間に合うと思うので、リアクター、多分、はい、私の記憶が正しければ同時に入って下に行って、先端さんが下を直し、上をセル
ゾニキさんとリンさんかな、はい、多分、うん、そうですね、が押してるのを後ろで見てたっていう感じだったと思います、うん、リアクター状況、うん、あれかなりリンさんのアドミン情報的にも5人で会ってるならば他いないならやっぱ、うん、シンタさんいたと思うんだよな、うん、かなりギリギリだった、うん、エリックの死体がセンノちゃんだから、うん、センノちゃんの死人で詰めていった方がいいと思いますけど、うん、とりあえずじゃあ、うんうんうん、どうですか、はいはいはい、見てない、見てると見てないんじゃよね、全く見てないな、見てないです、なんかどうなんだ、エレクトリカルの1が1003っていう感じになってます今は、うん、まあ出てないんだよ多分、そうだ、ね、うん、治療軸で考えると、はい、うん、まあ、バブルケーキさん初手も右いましたよね、だからなんかいましたね、うん、そして多分一緒にセルフィーさん、先端さん、タクヤ、バブルケーキさんで行ってて、イオリさんも多分その後に右側入ってきてるんで、はい、基本この2人は、あ、バブルケーキさん弁当、いやないな、多分ないと思う、この2人は弾いちゃっていいと思ってます、あ、はい、イオリさんって最終位置出てましたっけ、いや多分最終位置 O2 とウェポン の, あの廊下のあたりだと思うので、うんうん、うんうん、あ、はい、タクヤさんとかとは合ってます、合ってるから、はい、それで、あ、合ってます、あ、じゃあそっちは白っぽいですね、うん、違和感ないです僕は、エレク側通れる、エレクトリカルできるが、できる人って誰ですかね、なんか自分私してんの、うん、あ、ごめんなさいどうぞ、うん、あ、自分トの字からウェルトで行っててエレク寄ってないです、はい、結構パン君釣りたいって思ってて、バジルさんリンゴさんなんか釣りたいっすよね、リアクター板組はパン君がめちゃくちゃ怖い、割とパン君さんが関われるなっていうふうに思ってて、せんちゃんもあのリアクター行く直前にパン君さんがあのストレージの扉のところにいたんですよね、うんうんうん、でそれで私扉で閉じ込められてて一緒に向かったって感じ、一緒にリアクター直しに行ったって感じです、わかりません、あれ開かない、開いてオープンザセサミセサミセサミオープンザセサミ、タクヤさんがいた、セルフィーさんもいた、スタート、オッケー、これ電気いこうか、オープンザセサミ、お、はい、お、あ、内部です、内部です、そうですね、まあ一応パン君釣りに行ったんですけど、アドミン情報とバジルさんの死人から先端さんが、はい、リアクター行ってたのがめちゃくちゃ濃くて、うん、上に来てなかったんですね、ゾニキリンネが上組で、はい、見てなくて多分下に行ってて、で下に最初から行ってたのはパン君なんで、あと制限時間ギリギリだったんで、うん、あの多分時間切れをそう狙ったと思ってて、パン君、はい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 、はい、それを先端さんがギリギリでタッチして直ったっていう解釈、うんうん、私もそうだと思います、そうなので次に、あ、もう OK です、じゃあ、まあ、パン組んで1落ちているとして、多分先端キルは、はい、先のさんキルはやってないと思うので、先のさんキルできる人をた方がいいと思ってます、なんか両方関われるなって私視点だと思ってて、あ、え、まあまあまあ、そう、わかります、わかります、うん、そう、パンパンさんがあのリアクターの途中まで、私もなんかギリギリで入ってるんですけど、リアクターの、うん、その直前にストレージで一緒に閉じ込められてて、その後私1個タスクをしてからパン君さんが先にあの抜けてったんで、パン君さんに任せようと思ってたんですけど、うん、一応私も向かおうと思って向かってたところで、まあこういう感じになってたんで、うん、一応あの直前にエレキ寄ってからストレージに閉じ込めこれはありえるかなとは思ってます。これセリフいます？進行ちょっと取ってほしいかな。バブルケーキセリフですよ。あ、はい、なるほど。観光センターさんの容疑で釣ってるんだったら、うん、エレキもうできるのが最後にリアクターついた人くらいじゃないですか。それがバブルケーキとか。僕も切れますね、一応。まあ、そうだ、テレビさんがあるかな。はい、リンネのケール別陣営で、そう、うん、私は気になります。はい、リンネのケールは上から来ているメッドベイアッパーエンジンでリアクターで先にゾニキさんがいらっしゃって、そうですね。
あ、まあ全目線パン君で落ちてる。じゃあ進行で切る待ちで大丈夫ですかね。じゃあ、あ、自分は大丈夫、うん、気落ちでいいと思います。ちょっとエレクは詰めれなそう、正直。まあ、うん、結構ある、うん、僕も買われるからちょっと弁当とかもね、メトベ弁当とかもあるから、はい、いろいろよし、次は切るタイムリセット目的タスク1回で OK。 じゃあ近く行こうぜ、保管庫行こう。拓也さんと誰、初さんだ、行こう。保管庫行こう。開かない。これ無視ついちゃった方がいいのかな。無視行こう。これを選んで行こう行こう。キルタスク行こう。キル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 じゃない、キルじゃない。あー、オープンのセッサー。はいはい、ストレージの右下のレバーの目の前に死体発見です。ルートが、ウェポンから、ナビゲーションで配線と、右のなんかタスクして、うん、シールドで、シールドの左下のタスクをし、はい、そこからストレージのところ入ったぐらいで、うん、なんか上に誰か抜けていくの見て色がちょっと分かんなかったです。俺多分タクヤだと思う、うん、でうん、なんかすれ違ったなと思って下タスクしに行こうと思ったらそこに来たんですね、はい、コミュニケーションのところのだ、あ、いやちょっと多分最初の経路からストレージの上のドアのところにタクヤ、ハツさん、イオリさんで多分固まってたんですね、はい、いました最初、はい、いましたよね。でタクヤとハツさんだけ下に行って、イオリさんは上に上がったように見えてます、はい、で僕はコミュニケーションのダウンロードをやりに来ました。でダウンロードを終えて、そのまま今アドミンのアップロードをしに行こうとしているので、その経路通ってるんですが、レポートは光ってなかったです。なので聞きたいのは、レポートはコミュニケーションからすぐにストレージのところに入った時に光るのかどうか。ストレージ入っては光んないです。あ、じゃあ多分スルーしちゃってるかな、はい、右って開幕ウェポン行った人って、うん、僕とゾニキさんとも一人誰でしたっけ。マジルさん。で、センター、あ、センターさんじゃない、間違えました。ゾニキさんが最後まで O2 にいるの確認してるんです。あ、ゾニキさんを弾けます。はい、はい、まあ弁当とかも難しいかなと思うので、まあ、普通に僕が先行し抜けてるから比較的2人はできないので、はい、白置いてもいいかなと思ってます。はい、リンネス様はどこに。リンネは今ロアエンジンのところにいる。最初初手下に抜けてストレージエレクトリカルタスクロアエンジンっていう形じゃ。ちょっと下に抜けて、うん、あれ3人しかいなかった気がしたけどな。あれ、いおりさんいましたっけ。リンネさん一番最初の下はいなかったで3人ですね。タクヤさんとハツさんだって私は言ってたので、はい、間違いないです。多分その3人しか来てなかったと思ってて、はい、リンネさんでも、はい、いや、我が下から行ったと思うんですけど、いやー、多分我は初手の思い出したわ。あの扉閉まる前に先に抜けてる。ああ、先に、ああ、なるほど。行けたっていうのを思い出したわ。拓也輪廻よりがよくしたかな、とりあえず。2人じゃなくて、この順番を聞きたいので、もう一度ボタンを押していただけると助かります。うんうん、じゃあ、ボタンを押そう。え、これは？ここはダメだよね。ここはいるんだよね。もう怪しいから。私が押す。私だ。私が押すんだ。内ボです。内ボで。はい。はい。順番どうだったかな。多分カフェテリアの上のところでとどまってたのが拓也、初さん、いおりさんの3名だったと思うんで、はい、先に抜けてるんだったらわかるかな。うん、初手に抜けてる、うん、で最後のその最後の順番でタコヤさんが初さんを残していった状態で、はい、セルフィーさんがその後レポートっていう順番ですか。あ、だからタコヤが、コミュニケーションのダウンロードをして終えて、でそこから、ストレージにもう一回戻ってるんですね。でその姿を、はい、多分セルフィーさん見てるってことだと思います、うん、なるほど。正直ストレージだから、そのさっきも言ったんですけど、うん、入ったところで光んないから、まあ通ってるかな筋は。コミからストレージ上に抜けるんだったら光らないです、うん、下に降りないと光らなかったんで、うん、まあわかります。それは
だから実点の話にはなりますが、先にストレージを抜けて、まあ、最終位置が正直分かっていないリンネさん、もしくは、イオリさんが、一応ストレージの上の方に行っているようには見えたんですが、切り返して切っているパターンの2パターンしかないかなというふうに自分は思ってます。イオリさんの最終位置って どこって私メッドベイなんですけど、ストレージのところのタスクをやってボタンを押そうって決めてたので、ストレージの方行こうとしたんですよ。でもなかなか開かなかったんで、そしたらメッドベイのところのタスクのやつやっちゃった方がいいかなと思って、そっちに行って戻っとうとして、カフェテリアのところで直前で扉閉まっちゃって、でそれでレポートって形ですね。なるほど。リニーはちょっと正直ストレージの状況が分からないので何とも言えないっていうのが正直なところじゃない。僕は釣りたくないです、ちなみに。あんまり、うん、釣ってミスって6人2キルもやばいし、猫かぼちゃも生きてると思ってるから。あ、今猫かぼちゃしか残らないです。そうですね、雑貨でもありますね、全然。関空が何か分かんないですけど、猫かぼちゃでないことは事実だから。いやパンクオシェルじゃ絶対インポスター陣営で、さっきのリアクターの件があるので。ああ、そっかそっか。最大ジャッカルで、パンクだから。あ、そうなんですよ。ジャッカルだったらキルしたら負けるから、うん、リアクター負けで釣りたくないです、正直。外したらやばい、結構。うん、わかんない。よし、あ、これ誰かと一緒に行こう。拓也さんとゾニキさんがいる。セブンオプナセーサーミゴゴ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 。え、なんで、なんで。オッケー、電気やろう。拓也さんだ。どうも、ゾニキさんもいた。どうも。待って、このタスクが残ってるって相当やばくない？この配電の。オッケー。ゾニキさん、私は安全よ。私、I'm cool, I'm cool, yes. セルフィーさんがいた。たったった。たった。やあ！ん？バイ。あれ？カメラとかで見てる人いませんか？あ、見なかった。バジーさん映ってなかったですね。僕が見た時も映ってなかったかな。どうかな。いやー、いなかった気がするな。うん、いなかったはず。左組セルフィーゾニキ、左ではないですね。はい、なんかさっきの容疑者でし、その、この、言ったら、さっきできない容疑から白出せる人っています。だから、僕は出せないんですけど。ゾニキさん出してもらえるんじゃないですか、拓也。あ、さっきのキルって、イオリリンネ拓也が容疑だけど、今回、うん、ほぼさっきの容疑からできない人がそこに白出せるっていう情報が知りたいです。うん、さっきの容疑からできないことだった、ことだっけ今回ですね。だから今回、例えばゾニキさんの、そういうことです。はい、バジルドの位置って正直位置が分かんないですね。右側かなっていう感じ。ね、エレキいない、左方面、うん、全然見てない、多分右側。うん、でバブルケーキさんとタクヤさんはあのカメラ付近とか結構左にずっといた印象なんで、ね、この2人も無理っぽいかなみたいな。さっきセルフィードの左に行こうとしてたっけ。カフェテリアでセルフィードのが先に待ってるから後から行こうと思ったんじゃけど。ああ、それは合ってますね。はい、カフェからゾニキさんとアッパーリアクターぐらいの付近まで一緒に行った記憶があります。うん、そうですね。はい、で後置いてわらは行ったって感じなんじゃね。バブルケーキさんどうしましょう。シリフあ、これどう、うわ、いやこれ釣った方がいいと思います。うん、もうこれは釣るんだったら、うん、いろいろ含めてリンネ様になるんですけど、僕の中では。
ちなみにさっきの前回と今回も左側拓也さん無理そうだし、私も左いました、うん、あいた、リオリさんいたのは、リオリさんもカメラで見てるんで浮いてるのがリンネ様くらいなんですよね。でも最終位メッドベイにいるのは見てもらってるんだけど、それだけは見ました、それだけは見ました。これで持ってかれるかどうか、バジルさんが左にいないから、そうですね、うん、左にはいないです、左ではないです、右で絶対いない、右ですね、はい、厳しいおう、はい、私がジャッカルでした。そういうことか。ジャッカルか。はい。いやー、ごめんなさい。申し訳ない。なるほど。ちょっとずっと釣られてしまった。ごめんなさい。言い訳が考えられるか。ナイストライやばかったからな。ナイストライでしたよ。でもあと1球。そうそうそう。いや、今、タイミング間違えました。あれはナイス、うん、ナイスキルだと思いますけど。では、キルすればよかったな、合わせて。ゾニキドの、際どい、それが起きてたらだいぶきつかったです。うーん、僕 O2 から向かってリアクターに前に行ってなかったらもう負けてません。やべえと思って、やべえ、最初にいたけどインポスターしか来なかったっていう、その次はパン君釣ろうって言ってるのにインポスターしかボタン押さないし確かにみんなボタンには来るけどスルーしてどっか行っちゃう。私ボタンがあったの忘れた。エアシップやってるとね、なんか余計意識が低くなりそうですね。あ、待って、これまだ。センちゃんは誰に切られたの？あ、リンデ様です。ああ。リンデ様に結構早い段階で弁当でキルされてって感じです。生リアクターゴールって感じは。そうですね。だ千のキルに関しては多分全員が容疑者になるから詰められなかったので、うんうん、そう正解でしたね。私だけの死人じゃなくてセルフィーさんがアダミン情報を持っててくれてよかった。いやそうですね、うん、いやもうなんかやばいけどもリアクター今から言っても間に合わないと思ってずっと見てました。アダミンも時間がよてか猫かぼちゃ釣りで終わった場合って釣り道連れ発生しないんですね。あ、あ、そう。ああ、最後のリザルト画面で道連れがなかったから。道連れなかった。なかったから。なるほど。じゃあインポスター、クルーメイトで猫かぼちゃがインポスターが最後残ってて、でクルーメイトでインポ猫かぼちゃを釣れればクルーメイトが勝てるってことですね。なるほど。行きましょう。すごい間があったね。間がすごい。てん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 て。じゃあ行きますか。はい。お願いします。はい。お願いします。お願いします。お願いします。はあ。行けるかな。待って録画してるよね。録画してた。オッケー。クルーエン。おう、ノーマルクルー行こうぜ、ベポン。タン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 、トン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 、ヒノノニトン、トントンコトントン、ヒノノニトン、トン、おう。オッケーオッケー、ナイボでーナイボー、ナイスボタン、ムラリムラリ、ナイスボタン、ナイスボタン。いやマジ右上のダウンロードやりたくなっちゃうからやばいと思って自制しました。今死んじゃう。ありがとうございます。あー惜しい、あー惜しい、人間様だった。なんか誰かにずっと入れられてる気がする。僕です。OK。 あー先端さんとハーツさん、イエーイ。千野さんも聞いた、イエーイ。トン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 、日野の2トン、トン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 、おお、早え。セルフィーさんもいた、千野さん、拓也さんもいる。なんかめっちゃここら辺いますね、右。早っ。
ナイスボタン。ナイスボタン。ナイス。よいしょ。どこに入れたらビンゴになりますかね。僕は自動でスマッシュワンチャンかけてさっき先出されてる。激しい。ああ。初参入した人スライドしてるやつ。狙いに行ったね。で電気行こうぜ。初タクヤセルフィーゾニキバブルケーキ。いいバブルケーキさんいないや。行こう。トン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 。どこ？フルフルリフルウェルゼオニキさん行こう。私たちは私たちずっとも私たちずっともよね。これリアクター行った方がよくね。待って行こうリアクター行こう。セルフィーさん現行犯です。ピピー、はい、ピピー、まあ、ほぼ対抗で大丈夫です。はい、対抗で大丈夫です。一応まあバブルケーキから若干白に見てほしいんだけど、まあ、まずどういう状況かというとアドミンに死体がありました、うん、右側のカルタスクの付近に死体がありました。僕の行動経路がカフェテリアからまずアドミンに入り、タスクをしてストレージの、左側の配線ですねをやり、リアクターが鳴った時にストレージの右下でレバーのところで、バブルケーキと遭遇し、リアクターが鳴ってるので、誰かが直しに行くんじゃないかなと思いアドミンに見に行こうと思った時にセンちゃんがアドミンに立ってて死体を発見っていう状況です。はい、センは、ナビゲーションでセンターさんとタスクをやった後に下回りでシールド、シールドストレージでアドミンに入ったらセルフィーさんがもういて、セルフィーさんが慌ててレポートっていう感じだと思ってます。まあほぼ対抗なんで、うん、ローラーは大丈夫です。はい、どっち先に釣るかみたいな感じなんで、セルフィーさんが猫かぼちゃだった場合はローラーされなくなりますけど大丈夫ですか？あ、全然僕は大丈夫です。ローラーしてもらったら落ちるの一陣外は。そうですね、線目線も確実に一陣外落ちるので、うん、まあ C って言ったらその中なんでバブルケーキからちょっと白に見てほしいっていうのは視認されてて結構時間経って切ってるっていうのを考えにくいかなと思ってほしいです。はい、ん死にされて切ったら怪しく思われるから疲れてないバブルケーキさん今日聞いてないこれ聞いてない響いてないよバブルケーキさん。あ、もうどうしますか。全然あの全然視力見えない。いや全然視力見えないなっていう。そうやって言ってください。あ、じゃあもう疲れてんの今日。いや、大丈夫ですよ。どれ今からギア上げ、いや、今からギア上げていきます。結構遅いよ。もう神々。神線のバブルケーキライン見えたな。なるほど。全然信じてもらえてなくて。リアクターいきます。はい。はい。はーい。開けごま。これ何のタスク？メルトダウン。え？ありがとうございます。ありがとうございます。まあ、はい、まあ、せんちゃんは人外ですね。なんか今。ボタンを押さずに死のステップを歩んできたんで。いや、僕も感じたんで、ボタン連打に本当に力を尽くしました。バブルケーキさん本当？いや本当です。これはもう本当ですよ。もう僕見てたんで。見てた？本当に見てた？バブルケーキさんの言葉を信じたいんで。あ、おせんのさんがなんかカチカチしてそうだったのにいきなりなんか動き始めたからちょっとこれはやられると思って僕はもう必死に連打しました。連打してたんですけどリアクターまだかなって思ってちょっと動いたところでボタン直ってボタンっていう感じだったんで。でもバブルケーキさん線はボタンの上側にいてバブルケーキさん下の方にいたのになんで見えてんのかなと思います。あ、ボタンちゃんと見えてますよ。
誰見てた？なんかもう今考えるとセルフィーさんが白く見えてきたな、なんか白かったでしょ。かわいそう。未来一見の時はなんかよくわかんないこと言ってたの。やばい、指名しちゃダメだ、こういうのんとこは。だって一人だけ顔割れてますもんね。確かに。バブルケーキさん。見えない。視界が視界が悪いっすね、今日。顔割れてる。でもバブルケーキさん視界広いと思うんで疑ってください。よろしくお願いします。はい、準備してるの。OK です。OK。トントコトントン、トントントン。バブルケーキさんと一緒やだな、怖い。やだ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 。オープンセサン。オーケー。なんでこっち来なかったの、バブルセサミさん。オープンザセサミ。オープンザセサミ。セサミ。どれ？下や。これ？え？ビビビー、現行犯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 。はい、初の23時38分、はい、確保。はい、確保。二人なんだ。違います。確保。違います。あとでね、警察で聞くから、あとでね、署で聞きます。署で聞きますね。あとで。リンネさんとドニキさんが、はい、じゃあ二人会じゃないですか。そうなってくると、僕視点だと。エレクトリカルでね、もう。はい。バジュさん切ってるの見てるんで。はい、見ております、ね。いやいや、ちょっと待ってください。見ておりますので。いやいやいや、ちょっと待ってください。今白状するかね。もう軽くなるんで。そうだよ、そうよ。しかもほら、さっきのロラで一陣が落ちてるんだから。うん。セルフィーさんが、じゃあ、だから、リンネさんが今聞いてて、で、デフさんが来て、で、リンネさんがこうして、あ、これ、ご飯かな、あ、なんか、ありがないか、わわわ言い出すから、ちょっと待って待って待ってって笑っちゃって、だから、リンネさんです。クルーメイトが笑ったら笑えないですよ。でも、私が言うだったら、発端を切ってると。インネさんがレポートにさんとやだからそういうプレイングそういうプレイングなんじゃないそういうプレイング上級者のプレイングをわらわらもう入れます。私も入れちゃいました、はい、お願いします。リンネさん、リンネさんにお願いします。違います。あのリンネさん、リンネさんのゾニキさんが二人外なんでお願いします。もう絶対そうなんでお願いします、お願いします。はい、後ほど気をつけてください。あ、でも終わらないんだ。でも二人街だったらあと何あれが残ってんじゃね。ジャッカー、バブルケーキさん、あリアクター直そう。なんで誰も来ないの？じゃあ原子炉直そう。原子炉あったんだ。どれ？これ？オッケー。上行きたいけど空いてる？空いてる空いてる。オッケー。下行こう。やばいなこれ。なんかもうレポート、そうレポート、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 レポートをしに行きましょう。これはなんかやばい気がする、やばい気がする。私の顔待ってる。あー、誰か誰か直してね、誰か、誰も直してくれないね、早く早く誰か直して、私レポート押したいの。ソタン、あれそうだ、よかった。やっぱセンターさんが持ってかれてますね。あらら、あらら、なんかカフェテリア湧いた瞬間なんかセンターさんいなかったですよね。あーなるほどね、なるほど。じゃあハツさんが
そうだね、なんかあと1ジャッカルかなっていう雰囲気かな。そうですね、はい、1ジャッカル、うん、タスカートどんな感じですか。もう僕あと3個で終わるんですけど。同じく。ほぼ終わってない。まだじゃな。リアクターとか全部任せてもいいかな。私も任せたい。オッケー、じゃあパン君と。僕も任せたいかな。じゃあ3個終わったらリアクター行くようにします。大丈夫かな、それ大丈夫かな。大丈夫。私あと10個残ってるんですよね。全然大丈夫です。はい、頑張る。あと10個。10個これはきついんだから。そうだから本当に。あと10個。頑張ります。急ぎます。大丈夫じゃん。もうくん、まあ O2 になった時自分はじゃあアドミン側の O2 向かいます。あ、じゃあ僕も一応アドミン側、うん、向かいます。いやそれは困るんや。いやでも一応おい。おかしいやろ。怪しくない？なんか。まあまあ。いや、めっちゃ怪しい。人間不信。俺怪しい。え、これでも、え、これでも釣り勝ちするの？え、タスク無理なの？どうなんだろう。なんかタスク無理じゃないですかね。シリフまずいない、いないし信用できないし、あんまで。で、いやだからこれ俺怪しまれてんのやばくない？いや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 、いや自分はあんまり怪しんでないけど。まあ、じゃあ死体僕も怪しんでないで。でも死体探しムーブ結構重要視しつつですよね。うん、ああ、わかりました。それが重要な。じゃあそれやるようにします。1キル起きたらね。はい、まだ手汚してないんじゃないですか、多分。うんだと思いますよ。バブルケーキさん、助けやってます、本当に。いや、僕はやってますよ。なんかバブルケーキさん怪しくないか、なんか。あのいや、僕、あれですよ。パス怪しかったしな、なんか。いやでも、あの、先端さんがいないことには最初に。いいねね、スキップしろ、もうこれ。あ、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。疑心ヤンキーだ。たぶん潜伏してるからかや。ですね。全力でタスク終わらせます。よし、全力でタスクやるぞ。なんかナビゲーションいっぱいあるじゃん、私。オープンの生産。ハリアップ、ハリアップ、ハリアップ。オープンザセサン、オープンザセサン。オープンザセサン、オープンザセサン。全力タスク、全力タスク。ね、これやばい。全力タスク。お、一発。あとここ待ってよね。Go go go yeah! I want to finish all task! All task! All task! Okay. Okay. 追い上げるよ。どんどこどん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 タスクをやるべよ。知らない。私はタスクを終わらせます。あとどのぐらいタスク OK。 あとやば、早い。私オッケー、一発。下行こっか。タスクを終わらせるべよ。いや、タスク。あとカフェテリアだったよね。Last task, maybe last task is in cafeteria. これがラスト。待って、これってまだあるよね。Thank you. Hurry up, hurry up, hurry up. Open the sesame, open the sesame, open the, open the, open the sesame.
ナイスナイスいやいや、ナイスいやいやいや、死んでるかと思った。あと1個です、私。あ、早っ。頑張った頑張った全力で助けられました。早っ。あと1個だよ。はい、追い上げすご。素晴らしい。じゃあもう大丈夫だね。私もあと1個です。あら、終わりました。いや、終わってない。僕も終わりました。あ、いやいや、結構探しムーブしてたから。いや、もう、まあでもね、次のターンで終わるんで大丈夫です。はい。じゃあスキップ入れまーす。スキップ入れまーす。これ勝てますかね。あ、もちろん。勝てますよ。やった。ブースト上げてよかった。行くぞ。オープンだセサミ。セサミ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 。オープンだセサミ。オッケー。ゴゴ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 。いやー、あ、パン君ゼロキルマジやっちゃった。ゼロキルだけが何しちゃってんの。めっちゃ霊界面白かったよ。バブルケーキさんめっちゃ誘われてたけど気づいた。マジで一生ついてこないこの人。いや、あのなんか どっか行くなよって思いながら。僕の方ずっと誘ってたのに。危ないな。全然ついてこなかった。悔しい。まあ誘い方が下手でしたね。いや悔しい。よく人の話聞いてなくて言えるんだお前それ。あれ怪しかったよな。ああ笑った本当。じゃあストレージチェイスも合ってたんだあれ。パン君から追いかけられてると思って すごい浮気しましたずっと。あの後ろ僕もついて追いかけてたんで。そう、怪しかった。3人で追いかけてた。3人3ウェイで。わあすごかったなマジ。原稿版原稿後半の流れで。ごめんなさい。2人来るから。もう2人は無理だよ、ね。もう笑うしかなかった。いや流れるように釣られてたから。いやでもセルフィーさん先に釣られてくれてありがとうございました。いやまあ人に手助けを求めてる時点でダメですよ自分で連盟した。いやアマスの根底覆そうとしてる。自己弁明頑張んないと。マブルケーキさんが助け求めてもねみんな手を離しましょうね。あっ。オッケーです。もう彼は強人ね。オッケー。わあ、オッケー。やった。ローラー負けそう次。行っても大丈夫ですか？はい。お願いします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 。はい。よし、See、オッケー、Let's go。Okay, I'm crew? Oh, normal crew. タスクを終わらせるぞ。私はタスクを終わらせる。なんかピュッて動いた。あれ、これから人をキルして回るので初手ボタン使っとこうと思って。優しい。ナイス。なるほど。余裕あるな。なるほど。ジャッカルかな。そうなんですよ。そっか。いや。いや、いつもわらわなんだろうね。欲しいんだよね。あー、間違えました。何がですか？オッケー、ゴーゴーゴー。なんか、ま、待って電気になくない？なんか電気にあれがあるのが一番やばそう。パン君、リンネさんとタクヤさん、パンケーキさんだ。パン君とゾニキさん、下行こう下。下行こう。オープンのセサミ。ゴー。
やっぱりあったこれやったらやっていきましょうか。ゴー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 。本当は緊急タスクやりたくないけれど誰もいない。いや、せっかく来たんだったらここのタスクをやるか。タンタンタン、バーブーバー。あえ、マジ？おお、ナイス。ナイス。いや、いいボタンですね。白いっすね。いいボタンです。白いっすね。じゃ固まってたところに二郎いたんですね。いやでも逆に千野さんマジで本当にあの人キルするような動きでカメラに映ってましたよ。全然いねえなと思いながらこのこの手の通路を一直線に走ってました。僕も見ました。人キル動きだったら初さんも死んでますよ。確かにあの見てるんで千野さん右側で。なるほど。そういう意味では千野さん足りなかったから。いやもう無理よ、もう無理よここのラインが無理。 OK、バープルボーってやってたとこ、酸素ルーム行こう。タッタカタッタッタンタッタン。オッケー。なんかこれ一個動くよね。ごめんなさい、咳が多いのはね、ちょっと気にしないでください。リス川より花粉症で喉がやられてます。そのため花粉症がひどいです。何これ、タスレポート行こうか。え、待って、通報。マス、ね、あれ、ナビゲーションから出てウェポンのあの廊下そっち側であのレポート通報があったのでしました。はいはい、うん、ウェポンいましたよ。バジルさん停電になる前、うんうん、ハツさんは無理です。停電、電気にいたので。はい、そうですね。あとバブルケーキなのに白出せます。アッパーに今行きました。はい、バブルケーキもリンネ様に白出せます。そこら辺いました。はい、はい、先端さんが先に多分ナビから下に行くように僕は見えたので、まあ、弁当がない限りはもういいかなと思います。あ、僕ウェポン取ってますよ。あ、上行ったんですね。あ、ナビでセルフィンさんと一緒に出して、はい、その後ウェポンに行って、そこでバジルさんがあのウェポの真ん中で長いことタスクしてるのを横目に、ストレージの方行って、瀬野さんとずっと合流して、そこからずっとエレクトリカも一緒なんで、はい、キルクル的にも瀬野さん無理だと思います。はい、先端さんは線は弾けないです。ああ、そうです。僕は普通に、まあ、今の話で、まあ、ナビから、終わってから一緒にその後下に抜けてシールドタスク、コミュニケーションタスク、ストレージぐらいで扉が閉まって、扉が待ってるぐらいで今レポートぐらいです。はい、うん、ゾニキさんからタクヤ弾けないですか。あ、左方面行ってましたよね、初手。そうですね、アッパー方面抜けて、はい、私はメットベースキャンして、はい、はい、セキュリティで、アリスガワさんが、そのウェポン方面に走っていくのを見てます。はい、ただタクヤさんに会ったのは初手だけなんですよね。はい、初手だけなので、タクヤはそこからリアクターに行き、リアクターの覚え毛やった後にパチッとのセキュリティの、あ、違う逆だ、セキュリティのパチッとタスクの後リアクターの覚え毛をやって、まあ、その後下に抜けてってるんですけど、リンネさんたちとすれ違ってないんですよね、上側。リンネさんたちがそっちに行ったのは線が証明できます。うん、すれ違わないと多分いけないんじゃないかなと思ってます、右。うん、なるほど。まあ、行って戻ってもやるかもしれないけどね、カフェテリア通って。うん。うん、ああ、まあそうか。確かにそうか。びっくりした。なんか いきなり通報が出て、私びっくりしちゃった。死体見てない。だから死体を見たっていう発言はしなかった。
キロ合ってたのかな初めて死体見た、初めてレポートしたね、すごい動揺してるアリス側。すっげー動揺してます。アリス側初めての死体動揺中。無理です、わからないです。なんかもうみんないっぱいいるからわかんなくなってくる。これリアクターメルトダウンだ。いやちょっと任せよう。あ、マジ？待って、ゾニキさんいたよ。ゾニキさんは、リアクターが鳴る前に、O2 に入っていくのを見てます、昨夜が。はい。で、はい、多分、はい、うん。そこからだけナビゲーションの、タスク、ダウンロードをやって、今、シールドに入ったぐらい、はい、あ、違う、入れてないぐらいか。で、終了です。左でリアクター直した組は、僕から白出せますね。メッドベイで煎茶でもう一人左側に抜け出しとって誰ですか？バブルケーキでーす。ここ二人は白出せる。え、パンクインないです。僕は最初イオリさんと、カフェテリアの左上のタスクやった。はい、そうです。あ、だから引き返してったんだ。あ、なんかそう怪しい動きしてるなって僕も煎茶は多分見てたと思うんだけど、メッドベイのところで右に引き返すのを見てたから、うん、僕はその二人を左でリアクター鳴ってるのを見て、僕はカフェテリア近くいたからボタン待機です。もうずっと連打してました今。うん、いおりさんとパン君がそこ二人で白取れるんだったら大丈夫だとは思う。うん、まあ、その後アドミン行きましたっけ。アドミンの部屋から、最後カフェテリア、メッドベイ通路ぐらいで誰かと、あ、ハツさんだ、うん、ハツさんとアドミンから合流してアッパーエンジンの方に向かいました。リアクター直した人は、はい、ちゃんとバブル系だと思います。はい、うんうん、僕見てますか？見えてない。最後に見てます。あ、そうです。ありがたい。入ってきたの見てるんで、はい、まあ距離的に無理だと思います。センターさん、はい、初見てますか？あ、見てますよ。ストレージで見てますよ。あ、最後あのリアクターでもギリ一緒になってるんですけど。あ、それはごめんなさい、わかんないです。あ、でも僕の確かにもう一人いた気がします。センターさんともう一人。でもパン君が見てるんじゃないですか？はい、ハツさんが前の方に走ってる。はい、うん、リンネ様ってどこですか？リンネは今ストレージ下のゴミ箱タスクのところにいて、先端殿と最初ストレージにご一緒していて、多分リアクターになって先端殿は向かっていって、我はそのストレージのゴミ箱でタスクをしていて、多分我はがそちら側に行くんだとしたら目撃されて、パン君とかに目撃されるし、タクヤさんがストレージあれでもシールドにいるから超えてるんだったら目撃されてるかなって感じかな。うん、イベントぐらいですかね。そうじゃね、うん、ダウンロードしてる時間はあるので、まあ、正直何とも言えないかなとは思ってます。僕ちょっとさっき間違えてセルフィーさん入れちゃいました、さっき。そうなの？はい、なんで間違えたのもうわかんない、見てないわね、わかんない。え、違うの？間違えた私。もうわかんない、頭の中混乱してる。はい、私は違う。照明電気もうちょっと絞れるかなと思ったので置きました。はい、ナイスボタンです。はい、結局じゃあ右の方にいるのって、うん、タクヤ殿と、まあ、ワラもストレージ、うん、ゴミ箱のとこだからだと、はいはい、あとはいない感じ。あ、まあカフェテリアのセルフィーさん、あ、僕も切れますね、ボタン。まあ押してます、位置的には近いに切れるかなと思います。うん、ぐらいって感じか。一応パン君よりさんの、ラインがあるにはあると思ってます。うん、そうですね、ラインですね。うん、一ラインはあると思います。うん、うん、リアクターなってて O2 に入ってきて、あ、リンネさん目線一番怪しいのって誰ですか？あ、ワラ目線か。まあ、パン君イオリのラインがないんだとしたら純粋に、まあ、タクヤさんは怪しいと思っている、うん、あ、わかりますけど、うん、まあ、タクヤさん最初に情報出してる人物であるか難しいかなと思ってます僕は。
まあでも、もう右で多分目的者がいないから、浮き位置になると思って、先に白目に出すためにっていうのはあると思っている。ってなると僕も思いました、正直。僕も思います。いおりさんは、大丈夫ですか？パンちゃん見たのはリアクターのあのピコピコ鳴ってる前で、私アドミンに行った後ストレージに行って、はい、でそのまま先にあのリアクターの方面行こうとしたんですね。でアドミンの時にピコピコっていうか、はい、あの何警報が鳴ってたので、そのパン、そのリアクター前ん、リアクター中にキルしたのであれば、私パンクさんには白出せないのかなとは。あ、その後にハツさんと合流してるんで。ああ、いおりさんが離れた後にハツさん、アドミンから出てくるハツさんと一緒にこうちょっと後ろ下がりながら行って、上通路って感じです。いたかな、パン君を見た記憶が微妙なんですけど。で、いましたね。アドミンで私リンネさんとか見てましたもんね。でストレージで多分ハツさんとか、センターさんも見てるんですよね。はい。ちょっと要素としては微妙ですけど、なんか視界が広いのかなって思わないですね、はいはい、パン君の。ちょっとセルフィーサインしてきましたね、一応。なるほどね。ナイス。なんで俺に入れるんですピコピコ前。ピコピコって言っていいのかがわかんない。ピコピコ。ピコピコイコール通報ね。オープンセルフィーサイン。もう私多分ね、誰かが言ってくれないともうマジで分かってない。拓也さん一緒に行こう。拓也さん、私白です。私白なので一緒に行きましょう。あ、行っちゃった、あっち。あ、セルフィーさんがいた。あ、セルフィーさんが待ってた。私シロです。でもセルフィーさんと一緒に行こう。やっ、マジで。直前まで来てました。電気で一緒になって、その後一緒に出て、セルフィーさん どっちですか。どっちの下ですか？あの、いおりさんです。いおりさん、安全だと思ったの、はい、セルフィーさん。直近まで電気にいて、セルフィーさんと一緒にストレージの方に向かってった認識なんですけど。はい、そうです。セルフィーさんはどうですか？そう、セルフィーさんがやりました。本当に？リンネさんが目の前で先端さんを切りました。いや、違います。多分、まあ、パンク、多分っていうのは、パン君がカフェテリアの下のところのテーブルの下でいて、でその奥に行ったら、先端部の機械があって、多分パンク一人一人入りながら押してなかったので、どういう風に切り出そうかなって思ってたら、まあ、自分からおっしゃってたので、まあここは対抗ということでいいです。はい、リオリさんの情報、あれだったらもうセルフィーさん入れちゃいましょう。セルフィーさん、まあ、センちゃんの言ってること合ってて、エレクで3人いたんですよ。でセンちゃんがロアエンジン側に行き、ヨリさんがストレージ側に行ったんですよね。で僕、エレックでタスクをもう一回、忘れてたんで、タスクしようと思った時に上上がったぐらいでレポートだから、うん、僕はセンちゃんが見てる状態で切ると思えないから、はい、右に行って誰かに切られてるかなと思ってます、自身は。だとするとバブルケーキさんがコミューのあの前の通路でタクヤとすれ違っていて、多分ストレージ側に抜けている。あ、抜けれてませんね、僕ドアで閉められてるんで。あれ、そんな長いのか。まあ、一応ということは、セルフィーさん、セルフィーさんよ、セルフィー、カラいよ、カラいよ。ハチさんってどこですか？僕は最後リアクターです。キャットパンプキン、メッドベイで行った方がいいと思います。はい。取り先指定したくて、一応リンネさんで、僕目線はもう落ちるので、ローラーでも問題ないので、リンネさんで。そこはもう入れるとこはいいと思うので。はい。ジャカー、シェルフィーいますか？あ、僕はシェルフィーですから、リアクターで受けしたけど、シェルフィーです。どっち入れたいですか？どっち入れたいですか？僕はパン君さんに入れたい。どっちに入れたいですか？どっちが、どっちに入れたい？あ、リンネさんですね。すごい、一票した。
要素視界が広いって言わないだろ。要素いや、容疑値でしょ、容疑値でしょ、さっきそう。パンクさん、面白すぎる。弱すぎた。最悪。なんとか、ジャッカルじゃねえか。やっちまった。最悪。ミーティングで3キルぐらいしようと思って、もう待ってたけど。はい、押しましたが、ローラー押したくないボタンです。ありがとう。はい、割と押しなくていいと思ってますけど、え、したいですか。いや、ローラーする必要はない、はい、ないですよね、うん、だから僕はしなくていいと思っていて、うん、話したかったのが、いおりさんか、いおりさんがストレージに入ってるんですよね。はい、うん、で、初さんシェリフなんですよね。シェリフです。でそれをシンと取る場合ってもう実施点ですが切れる位置ってセルフィーさんかもしくはバブルケーキさんしかないかなと思ってて、バブルケーキさんが、うん、ストレージのドアが閉まっているって情報がまあどうなのか次第ですけど、うん、うん、それ次第かな。ただ今それって確認ができないので、うん、ただバブルケーキさんは先ほどの通キル、うんうん、全部容疑者位置にはなってないのよね。で逆に両方のその前回の2キルセルフィーさんは容疑位置に入ってるんで、うん、その話になるんだったら、うん、いや、そもそも手を染めてない場合もあるから、そこは容疑に入らない。まあ確かに俺のが優先順位は高くなるけど、うん、まあそこはこの2択にするんだったら、まあこの話出ちゃうなっていう、うん、するんだったら釣って、まあ、シェフィー切るっていうのもあるけど、私誰も信じない。 I can't believe everyone I can't be anybody。ネコちゃんいるから、普通にキル取って、まあ、ネコカバチいる場合かなり危ないから、うん、キープしてキル待ち、まあ、一応だからセルフィーバブルケーキに一応1人外いて、もしくは最悪2人外もいる可能性もあるし、あと1ローいる可能性もあるって感じですね。だから盤面的に。ここまで聞いてハチさんどう思います？ただ結構浮き石だったから何とも言えないですよね。そこはあんまり分かってない位置なんで。ただあのまま線の3にくっついていけばよかった。どっちだろうな。あ、じゃあいつかタスクどうですか、はい、僕は終わってますか。あと3つ、タスクあと2個、あと3つ、ハツも1なんで、あと7つ、あと5つ、タスク進行でもいいかなだったら。あ、わかりました、頑張ります、頑張ります。最悪バブルケーキ、まあインポスターとしてはセンちゃんのジャッカルだけは否定したいかな。あんま言う必要がないからここで死体位置。あー、うん、センちゃんのジャッカルは絶対ないと思う。ローラーの意味は伝わらないと思う。もうね、ボタン押せると、後で私がね、あのボタン押せると押してくださいね。これ結構まずい。英語をしていつも補足してるので。もう全く困ったものだ。タスクタスクタスク、いおりさん頑張れ、頑張ります。あと私が5つ残ってるので、あ、やばい、終わらせる。頑張れ、はい、頑張れ、頑張れ。でもなんかこの試合、今日1回も、あ、早い、はい、ナイス、はい、ナイス、はい。タスクができませんでした、タスクができませんでした。うん、はい。まあ、アリス川よりタスク早いんで。まあ、さっきのセルフィーさんへの投票を二人外だと見るんだったらっていう。あ、いや、タクヤ入れてますよ。あ、入れてます。僕も入れかけてましたけど、ギリギリ耐えてスキップした、ね。あれを二人外ではないと思います。あれは二人外ではないと思います。わかりました。それはなしで。一応、だから、結局、初日のキルに関われるのは、リンネ、セルフィー、タクヤだと思うんですよね、多分。はい。いや、初日のキルは無理だよ。あ、でもリンネバブルケーキのラインがあるって言われるんだったら分からんけど、うん、いや弁当がまあ一応あるかな。よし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 、いいね。さんの初日、私がタスクを終わらせれば勝てる、うん、私がタスクを終わらせれば勝てる、うん、リンネさんが弁当があり、僕が勝てで O2 だとウェポンから稼ぎに行くかもしれない。セルフィーさん仲間だと思ったの。いや、弁当切るだとしたらアドミンからの弁当になるけれども、結局もうそこをイオリさんとパン君が通っていたわけだから、あ、まあ難しい、うん、それってもうパン君で決まってるんですけど、リンネさんを黒い位置に入れたいっていうあれですか。いや、リンネさんがジャッカルはあるから、まあ、普通に別陣営ジャッカルいないよ。
There is no jackal in this match. Girls are jackal rescued by カフェテリアにいる死体を通報する必要あまりないと思うんじゃがな。キルペース的にも感じ良かったと思うけど、三人が残った。猫かぼちゃってどうやって説明すればいいんだ。道連れ英語で教えてたけど、道連れ。あ、25名様いらっしゃいませ。Thank you for watching my stream. ぜひぜひチャンネル登録、高評価、ベル通知よろしくお願いいたします。海外旅行が大好きなお嬢様系 VTuber、アリスガワイオリです。センター線の動画、いくつか紹介だったり動画上げておりまして、全部、英語字幕と日本語字幕ついているので、英語勉強としても使えますよ。ノジャカルですタビア。シェリフで切ってっていう。ジャカル。ジャカル。ヒージャカル。ヒージャカル。猫かぼちゃ先に。猫。猫かぼちゃ確定で残ってます。だからそうです。連れられた時にどうなのかなとか。よし。行くぞ。でも結局ね。今ギリギリの盤面。映っていいと思うな。ダメかな。タスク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 タスなんか助けてる。これ勝ったかもせん。勝ったなこれ。これは勝ったんじゃないか。勝ちだ。リンデ様。あ、直した。直した。うわ。ルビーさん直すんだあれ。あ、キリしてたら勝ってたな。うん。ああ。まあこうなるな。ナビゲーションです。リア、O2 を速攻で拓也が、あ、速攻じゃないな。O2 を直し、アドミンを見たときに覚えている限りだと、カフェテリアに2が動いてきました。多分それが線の3セルフィーさん。はい、で、保管庫、ストレージに、バブルケーキさん。はい。かな。で、ナビゲーションに1。で、リネさんの位置が映ってなかったです。リンネ多分カフェテリアだと思う。セルフィー殿とお会いしている。セルフィー殿がウェポン方面から出てくるのに我はお会いしていると思うが。ごめん、セルフィー様、セルフィー様、カフェじゃない。セルフィー様、カフェじゃないと思う。あれ、カフェじゃないんだ。カフェじゃないと思う。私でもあのタスクあと一つでしまいだから時間があるからさ。大丈夫。アリスが優秀じゃねえ。多分合ってますね。O2 で右直ってウェポンで、リンネさんにすれ違って、2から11までやったから。9個タスクを終わらせたんでしょ。今回のキルに関して、拓也さん、バブルケーキさんは絶対できない。今ここも、セルフィーさん、3、4ぐらいから、O2 を直したのは誰ですか？あ、僕です。そうじゃね。家で直してます。はい。で、それを直して、そこから、あと1個、あと1個、あ、じゃあ、アトリー、スも終わってたので、アドミンに。じゃあ、フランタス。センちゃんとはいつ合流しました？カフェテリアと、拓也さんが多分抜けてた後にカフェテリア。タスク。ストレージの間のカフェで会ってるって感じです。その前は会ってない。3タスク、そう。だから、セルフィーさんが、O2 を直して帰ってきたのと、線が、アッパーから帰ってきたの。3タスク、ああ、そういうことか。ブラ、ボート、セルフィー。で、そう、ウィキャン、ゲット、ヴィン。あ、すまん、今、わらわって言った？あ、そうそう、リーネ様の経路。わらわの経路は、メッドベイタスク、O2 直しに行き、で、ウェポンで、ウェポン O2 まで行ったとこでセルフィー殿とすれ違って、で、さらにカフェテリアに戻ってきて終わりって感じじゃない？いや、正直じゃないなぁ。セルフィーさん、いや、Yes! Yes! I can do it! I can do it! でもこれ釣らないと思う。どっちみち。僕らガチで負けますよ。あ、でも待てよ、これ猫かぼちゃだったらやべえわ。大丈夫、大丈夫、大丈夫。タスク終わってます。タスク終わってる。やったー、終わった PP です。終わりました。えああ、そうだよな。そんな感覚はあった。そんな感覚あった。若干落ちてるかなと若干思ってたから。
落ちてないと思ってた、いや、だから僕も落ちてる雰囲気はしてます、実際。雰囲気やんね。ここに来てるんで、みんなだって。いやこのでみんな白かった、なんか。感覚が。ごめんなさい、申し訳ない。大丈夫です。なるほどね。やってしまった。さっきからじゃ全部切ってますね、僕が。うん、あ、そうなんだ。うん。ウェポンで切って、で、次が確か、どこでしたっけ、忘れた。次が O2? あ、O2。オツナビゲリエレクでも切ってます。すね、エレクのめっちゃ切ってた。はい。うんうん。めっちゃ切ってた。うんうんうん。いやあの時なんかセルフィーさん仲間かなと思ってセルフィーさんにくっつけばシドって言われるかなと思ってくっついたらすぐ殺されてあのリスナーに大爆笑されてました。あずい。リスナーに弁当見られたと思って切りました。僕ガチャガチャエレクから。あのメッドベリー2人いたのいたんで出れなくて戻ったらイオリさんに見られたんで弁当見てないかった あ見てなかった何も見てなかったです、うん、弁当のやつ使ったんでなんかアピールしてるのかなと思ってましたうんいやセルフィーさんは安全だろうなと思ってくっついてこうって純粋に純粋にくっついてったら死にましたじゃないですかね。お疲れ様です、はいはい。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。ミュートになった。お疲れ様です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 。オッケー。はあ。あ。待って、どこで終わるんだっけ。なんかこれおかしいよね。まあいいや。はあ。頑張った、アリス川。まあ、今日の面白かった動画頑張って英訳します。今ただいまねあの前回第3回目の動画鋭意作成中なので少々お待ちを。もっと人気になればね外注してやるってできるんですけど、あの外注できずに全部英訳日本語訳すべて私なのでどうしても時間かかってます頑張ったねやりちゃん、センキュー。はい、ということで皆さん今日はこの辺りで終わりにしたいと思います。近日中に、ちょっとグッズの販売の、アナウンスをしようと思ってます。I will announcement recently about merch changes. So please are looking for it, okay?ちょっとグッズの方が準備できて、まあ、もう結構前々からできたんだけど、もう動画の作成とグッズのものと他大会とでなかなかちょっと自分のお時間取れなかった。あと引っ越しもちょっとあるのでね、なかなか思うように時間取れてないんですけど、頑張ってやりますのでよろしくお願いします。こんぐらいかな ?You announcement? Yes. There.グッズと、グッズだけだよな。うん。4月もちょっといろいろとまた決まってたりすることもあるからね。いや、ニューマーチェンジーズ。はい。ということで、皆さん来ていただいてありがとうございました。また動画も頑張ってあげます。多分この後ちょっとね。ちょっと休んでエペやったら動画編集ずっとやってると思います。あの心の中で皆さん応援してください。Maybe after this stream, I take a rest and I play Apex to practice for tournament and I will make Among Us video. So.Please share me. Please add me. お願いします。はい。ということで、皆さん、来ていただいてありがとうございました。Thank you for watching my stream. Have a good day. Have a good night. それでは、お疲れ様でした。皆さん。バイバーイ。バイバーイ。